はい、じゃあ、皆さんこんばんは。すごい、いっぱい最初、ね、結構出足があれだったの、ビビってたんだけど、たくさん来ていただいてありがとうございます。どうしようかな。恒例もあるけど、とりあえず簡単にじゃあ、先に自己紹介しましょうか。今日ですね、タイトルなんだっけ、まあいいですね、ピアソンの優勝の話をさせてもらうんですけど、まあ、まず、これからはい、カッタニーと言います、ドビストイストで傍中です、ピアソン歴は、まあ、大体13年です、今日は2時間ぐらいですかね、2時間ぐらいベドで頑張りますので、はい、よろしくお願いします。じゃあまず簡単な自己紹介。はい、岩田と言います。ネット上でちょっと岩田さんと呼ばれてます。で、肩書きは今日は、TDD と OOJU で、ピアソン歴は同じく13年ということで、今日はピアソンについていろいろお話をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。そっちの方見えないかもしれないですけど、え、紅茶王子いいんですか？ね、よくない？この辺で行きますか？とりあえずお品書き的なやつを考えていきましょう。まあ、ですね、まず今日2時間ぐらいです。まあ、途中で Q&A みたいなのを挟みながらやりたいなと思ってます。まあ、まずちょっとなぜこう翻訳技術なのかみたいな話はまあちょっと簡単に僕と和田さんの、まあ、なんで今日ここにいるのみたいな話をこうちょっとさせてもらって、でそれからいわゆるピアソンショック的なやつですね、こう8月に辞めちゃうっていう話があったので、まあ、そこを踏まえて、まあ、今どうなってるっていうところの話をこう確かな情報筋から得た情報をもとにですね現状共有する時間をこうちょっと設けて、でまあ、本題というか、その今日の中心のところ、まあ、0年代、まあ、主に俺たちですけど、まあこの辺の俺たちの学びについて話をした後、ここで終わるとですね、こう解雇中の集いになってしまうので、その解雇するだけじゃなくて、もうちょっとこうじゃあ 今どそのショックを受けて、まあ、今どきの学び方どういうことなんだろうっていうことと、まあ、翻訳技術書っていうのについてはこれからどうすかねみたいな話をこうしていきたいなというふうに思ってます。ハッシュタグですね。で、ハッシュタグは日本カタカナでいいかなと思ってます。うん、ピアソンで。アルファベットの方はですね、真面目にツイッターでこうオンライン教育について語り合っている英語話者の人たちがいますので、邪魔しないようによろしくお願いします。こんなとこから、お品書きとしてはこんなとこですかね。で、先やっちゃいますか。今日はですね、サブタイとかにもありますけど、王中士官の話なので、ピアソンさんすごくたくさんタイトルがあるんですけど、まあ、今日僕らの何ですか、ね、手に余るものはあんまり言及しないんですけど、あそこにあるので、ぜひまだお手元にない方はご購入いただければ。とりあえず、わざわざちょっといきますか、上の方とか。まあ、なので、今日勉強しないもの、一つはリチャード・スティーブンスの一連のいわゆる古典であり、定番書であるものたち、まあ、が、まあ、単純に言えば僕たちの手に余るので、まあ、これに関しては今日は研究はなしで話した。あと、ヒレガス本って言われているのは、オブジェクト C とか、ココアとか、いわゆる MacOS でのプログラミングについても、すごく質の高い本を、ヒレガスさんという方が出してるんですけど、それも、まあ、今日は射程外。で、あと、フレデリック・ブルックスの例えば人間の神話とかデザインのためのデザインとか、そのあたりも今日は射程外になっていただいて、あと C++ が、ですね、僕らがまあ、GC5 の世代なのでキャリアで出会わなかったので、まあ、はい、C++ はとても良い本がたくさんあるんですけど、うん、今日はまたこれも、あとは教科書タンネンバーグ先生の本とか、まあ、そのあたり、あと SICP ですね、も、今日は、ちょっと言及してみようという形で、あとプレゼンテーション前、これはまあチャンネル違い、これもそうピアソンさんなんですけど、実はピアソンの方なんですね。まあ、いいよね。それで、今日はこの辺の話は、
しないので、あの楽しみにしてる人が多分いないと思うんですけど、今日この辺を待ってた人はあんまりいないと思うので、まあいいかなというのは、一応お断りとディスクレイマー的な感じでやっていきたいと思います。じゃあ、なんか座れますか。じゃあ座んの、落ち着きないので立ったり座ったりするかもしれないですけど、保険代はどうしましょう、置いとけ、ちょっとこのまま置いといたらいいと思います。で、じゃあそうですね、まあ、簡単に自己紹介をしたんですけど、ちょっと最初のトピックですね、そのなんで翻訳技術書なのかっていうことについてですね、まあ、なんでなのっていうのを、まあ、ちょっとそれぞれ簡単に、モチベーションについてちょっと語ろうかなと思います。じゃあ和田さん、どうですか。なのでこうモチベーションとしては、まあ、今日そもそもトップセッションをやったきっかけ自体が、角谷さんがフェイスブックでなんかこんなのやったら面白いかなって知れたつもりなんだけど、まあ、モチベーションとしては僕自身、まあ、大手でピアソニック13年って書いてきたんですけど、その翻訳書からたくさんのものを学んできたし、ピアソンって僕にとって大事な出版社だったんですね。なのでそこがこう、まあ、失われるっていうところ で、僕自身翻訳からたくさん学んできて、でまた翻訳に関わるということで、それをオンオフにするっていうプロセスを、関わっているので、まあ、ちょっとまあ朝からの思いを持っているので、どうしても喋りたいことがあるという感じで、いろいろあのフェイスブックで騒いだら、なぜか長田さんの目に留まったというような感じですね。はい、角谷です。私も大体同じですね。そのピアソン歴13年だから、あのたくさん学んだことがあるので、まあ、これは一体何だったのかっていうことについてこうちょっと話ができる機会があるといいなと思ってたので、まあ、企画ってわけでもないんですけど、まあ、ボソッと言ったらやりましょうっていう話になったので、やれるといいなと。あと、ちょっと後でも話はしますけど、まあ、たくさんあってこうよく、あと、まあ、後でちょっと話はできればいいなと思うんですけど、これは今月の頭には XP 祭りっていうイベントがあって、そこであの所有者の岩切さんに、まあ、この本タイトル復刊してほしいみたいなアンケートをその参加者の人に取ってもらったやつがあるんで、ちょっと字がちっちゃいので後で話ができればいいんですけど、まあ、この辺のこう得票、まあ、これもねちょっと募集団が偏ってるではあるんでだけど、まあ、あのメジャーなタイトルだったり、あと純喜さんでもこの1年とかでもそれなりにこう数が出てる動いてる本だったりするんですね。で一方ですね、こう いい本だけどこう数が出てないとか、なかなかこうもうちょっと読まれてもいいんじゃないかみたいな本とかもある、まあ、そういうタイトルについてもこう紹介できればいいなというふうに今日は思っております。あと、そうか、あとはあれですね、ちょっと抱負っぽい話になりますけど、なるべくこう、あの解雇地の集いにならないように気をつけたいと。未来に向かって話したい。未来に向かって話したいですね。なんかそこまでたどり着けたら、途中そういう箇所はあると思うんですけど、そこはね、それとして。途中ね、解雇地の集いみたいな。があると思うんですけど、で、そうですね。でその流れでいくと、こうちょっとそうですね、お気に入りというか、あの、欲しい出版、しゃなくしました、ね、技術書翻訳とっては、ね、あのピアソンさん自体は良けど、そのテックコンピューター社の翻訳としてはちょっと惜しい存在なくしたので、まあ、まず お気に入りっぽいやつをおのおのいけますから、まずメジャーなやつを、メジャーなやつ、いわゆるピアソンといえばって和田さんの、じゃあ、ね、お気に入りの本、あのこの自己紹介のところに書いたんだけど、ものすごい一番ベタですけど、ピアソンの本で僕が一番好きなのはリファクタリングです、ね、はい、これは角谷慎太郎所蔵角谷家所蔵のリファクタリング、まあ、後で話しますけど、純喜さんでもなくて、純喜さんの力を持ってしてもあそこにも見てないです、ね、あそこにもないので、これは僕の私物を持っていきました。まあ、野田さんリファクタリング、どの辺が、この本はもう飽きると設計の順番を変えてくれたというより、その最初から正解を出さなくても後から正解に近づいていくことができるっていう道筋を示してくれたので、僕にとって非常に救いになったんですが、だいぶこの本に救われたし、考え方も変わったし、後からでも良くしていけるっていう道筋が、自分にとって見つかったので、やっぱこの本が一番大事ですね。一番好きです。絡みますかね。そういうリファクタリングといえばで今思い出したんですけど、リファクタリングってあのサブタイトルがついてて、サブタイトルの現状のサブタイトルが、そうです、今の和田さんの話を聞いて、
好きなんですよっていう話を、まあ、だいたい今日こういうノリだと思う。これよくて、リファクタリング、Improving the Design of Existing Code っていうね、これがね、よく勉強してるあって、すぐだリファクタリングってなんかそのなんかコードのごちゃごちゃいじり方の順番みたいな捉えられ方ってしてるし、こう よくねみんな口で言うときってされるけど、じゃあこれデザインですかね、エグジスティングコードのデザインをインプルービングするための作戦っていうのが、ね、いいと思うんです。俺はそこやった。なんかこういうなんかねちょっと良くないですよ。出だしから良くない。確認し合うだけ。まあまあまあ、はい、まあまあ、はい、じゃあ角前さんの、はい、はい、僕の一押しはこれあれですね、面白いですね、お互い自分の持ってきてないって、ね、これは和田さんの和田さんの心私物なんですけど、あの僕はまあ一冊ってなるとやっぱ達人プログラマーかなと思っていて、達人プログラマーは僕ねこう6階で買ったんですよ。出てここそうそうそう、初版出てすぐあとぐらいのこうエレベーター登ってすぐぐらいのとこかな、だから出たばっかりの時に置いてあって、ここがねこう 黒くて黒の中やばそうって、僕これ出た頃3年働き始めて3年目ぐらいとか、まだまだ十何年前なので、まだ若かった頃なので、で、そうプログラミングとソフトウェア作る仕事って初めてだったので、だんだん3年ぐらいやってると、だんだん雰囲気がどういう仕事なのかっていうのが分かってきた時に、あのもうちょっと上手になりたいと思って、こう足しげくですね、その頃練馬に住んでたので、こう会社の帰り毎日、ほぼ毎日のようにこう通ってた時に、こう新神棚に、なんか、当時のあんまこうコンピューターショっぽくない、なんかやばそうな感じで達人って書いてあって読んだら、おプログラマーって こういう仕事なんだっていうのが全部書いてあったんですよ。なので僕はもうずっと、あ、いろんなとこでもなんかこの話書いたり言ったりしてるんですけど、ずっとこの本に書いてあることやってるっていう意味ではなんかすごく大事な一冊で、今日私物持てればよかったですね。デーブ・トーマスにこの間初めてあのついにこれにサインもらった話をちゃんとすればできるようなものを持ってくればよかったですね。あの僕ね、この話ばっか、自分の話ばっか、いいですね、自分の話ばっかりしてます。あのデイブにこうサインくれって、なんかこんな感じボロボロなったやつ持ってったら、あのあれなんですよ、いつも、あの緊張してるからわかんないんですけど、あのデイブ、そのサイン頼むといつもこう楽しくやろうみたいな話を書くんです。書くんですけど、なんか僕の時にはいつもはその楽しくやろうみたいなのを書くけど、お前も楽しんでるからデイブって書いてくれて、おあのプログラミングを楽しんでる認定もらったっていう、10年かけて認定してもらった、島根でねサインもらったんですよっていうのが僕の一番大事なんですね。でこの辺は ドメジャーなので、まあ、こっちはやっぱ上の方にあったり、純さんでもこう動いてるタイトルなの で、ね、まあ、この後とかで多分あんま今後も大丈夫なんじゃないかなと思うんですが、ちょっと心配なやつの中でまあこう いいやつっていうのをこうちょっと簡単に1、2冊いきましょう。和田さんいきましょう。忘れ、こうこれいいんだよね、すごくいいけど危ない本。1つは皆さんご存知かどうかわからないんですけど、一つはリファクタリングつながりなんだけど、データベースリファクタリングという本が、あります。でこの本はあれどうなんですか、でもこうお読まれたわね、まあ、せめてお持ちの方ってどれぐらいしますか。あほらやっぱりやばい、連動が高い。じゃあちょっとね戻って、じゃリファクタリングってお持ちの方どれぐらいしますか。ほらやっぱり安心感ある。安心感だ。これからこう勉強していく人に届いていくかっていうのを読んだからいいよって言いそう率が高いじゃないですか。ちょっと今やばかった。はい。で、はい。あ、そうね。じゃあ、このデータベースリファクタリングはこのリファクタリングで今あるコードたちを良くしていくっていう道筋を見つけたときに、そこででも改善が止まっちゃうのはデータベースがすでにあって、お客さんのデータがすでに入ってて、でそこで改善はストップっていうところにどうしても、止まってしまいがちなんだけど、そのデータベースの構造も含めて、でデータベースの中に入ってるもうすでに生きているデータたちも含めて、連れていきながら、誰も捨てない
ままで、改善を続けるには、どうしたらいいかっていう対、内容なので、そういうテクニックが、リファクタリングの処方で、リファクタリングと同じ書き方で、一手一手持っていくという本なので、だからサブタイがデータベースの体質改善テクニックなので、なのでプログラミングだけじゃなくてデータベースも体質改善したいと。これだからその翻訳のサブタイ、うん、現状のサブタイは何なんだろう、何だったかな、エグジスティングデータベースなんですか。それはちょっと探して、うん、あ、違いますよ。エボリューショナリーデータベースデザイン。正しい、めちゃめちゃ正しい。いい、まとめ。そうですね。だからそう、エボリューショナリーデータベースデザインって、しかもなんか結構忘れがたいタイトルで、エボリューショナリーデータベースデザインって、マーティン・ファウラーがブログにエボリューショナリーデータベースデザインっていうのを書いていて、でその翻訳やったのが僕なんですね。うん、で、あの、記事を。うん、そう、まあ、ファウラーの記事の翻訳を、あの僕がまだあのピアソン歴が始まってばっかりの頃に、あの電波遮断室の中で腐るほど時間があったので、その中で翻訳やったのが、だから世にいつか僕の、なんていうかな、学んだものをフィードバックする第1弾となったのが、そういえばこのタイトルだったなと今突然思い出しました。読んだ読んだ読んだことある読んだことある。あとこれあれですよ、あのアクティブレコードとか載ってない、これは何だ、マイグレーションですね。あ、マイグレーションがについて載っている本だから、つまりこの本たちの、後にレイルズが出てくるわけね、その実装としてのレイルズが出てくるというような構成になっています。これはじゃあ今の人も読む価値、うん、読む価値あるし、要するにリレーショナルデータベースを毎日いじってて、でこうテーブル名が間違ったとか、こっちのカラムがこっちにあるべきだったとか、テーブルがでかすぎてしかも丸がいっぱいでスカスカだとか、そういうようなその構造変更をしたいとか、なんかもしくはデータをきれいにしたいとか、あとはフォーリンキーが1個もないとか、なんかそういったのをどうやって直していくかみたいなのが、一つ一つ書かれている本なので、この本非常におすすめですので、店頭で見かけたらもう手に取ることをおすすめします。保護することを、うん、保護することをおすすめします。そこにもありますよ。はい、ある、そこにも何冊か買ってぜひ、はい、なので、マイナー系の本では僕はこれを押します。うん、谷さんは、はい、どれ行きましょうかね。どういうのあるけど、まあ、和田さんがすごいちゃんとした話したから、ちゃんとしたマイナーな本ちゃんとしたって言うと、ですね、このペアプログラミングっていう本があって、うん、あのなんていうんですかね、これすごいんですよ。ペアプログラミングのやり方だけで一冊書いてて、例えば、まあ、ペアプログラミングとは何かとか、なんか7つのチームだな、なんかよくあれ、お互いに監視してるみたいな話とかですね、みたいなこととかが書いてあったり、まあ、どういうとこがいいのかとか、こう同僚からのサポートで承認の獲得の賞は一緒にやろうっていうののやり方とかですね、があったり、あとね、まあそう、なかなかいいです、オフィスのレイアウトどうするとか、あとパートナーをどう、あの組んだ時のこう良し悪しみたいな、その専門家とか、新人とか、あの内向型外向型の人とかで組んだらどうなるみたいな話が書いてあって、なんかね、まあ、だからなんだってわけじゃないんですけど、あのペアプログラミングってその実際どうなんとか、どういうふうにやるのみたいなことについて書いてある本は意外と少ない、ない類書が、まあ、マーケットなさそうですよペアプロマーケットなさそうだから。でただそのアジャイル関係の書籍とかで、まあ、もう出てくる、ね、うん、あの参照される時のペアプログラミングとその一緒にやるプラクティスの一個としてっていうのではよく言及されているので、あのなんかこう読み継がれていくと良かったりするかなっていうのでは、うん、ちょっとおすすめかな。おすすめ、もう一冊、もう一種類ぐらいいきましょうか。いいですよ、本いっぱいあるからテンション上がってる。ね、じゃあ次僕の順番、うん、じゃあ一冊がこれかな。出たばっかりの本なんですけど、この本ご存知の方いらっしゃいますか。エレメンタルデザインパターン。持ってる人。すごい、意外とそのものがいますね。おお、さすがね。伝導が高い。伝導高い。はい、この本、出てからまだ半年経ってない。去年の、あ、まあ、去年末ぐらいですね、発言みたいな、うん。っていうところで、でこの本あの、どういう本かというと、デザインパターン、当然あの、
皆さんご存知の古墳のデザインパターンとかあると思うんですけど、このデザインパターンをデザインパターンとあるんですけど、構造とかを分解してエレメンタルってこれ入門のことじゃなくて要素に分解する、デザインパターンを要素に分解するとどういった要素からデザインパターンっていうのは成り立っているのかっていうのを分解して再構成して再分類するみたいな本で、昔ですね、ものすごい年季の入った王中はデザインパターンプログラミングって本があったことを、でその本が失われたことを知ってたかもしれないですけど、昔ウォルフガム・プリーっていう人がいて、で、メタパターンっていう、パターンのパターンを、作ってそれを本にしたデザインパターンプログラミングという本があったんですけど、突版という出版社から出ててですね、で、返ってこない本になってしまった、すごいいい本なんですけど、その何ていうのかな、パターンを分解して、でパターンをそのさらに小さいパターンの合成として理解するっていうところの本が返ってきたなっていうのをすごい考えに浸ってきたら、またこの本も失われるみたいな。オブジェクトの仕事で、オブジェクトって何やるっていうとか、例えば情報取ってくる、あとはその生成するとか、なんか再帰的に他のこう呼び出すみたいな要素があってっていう話ですね。すごくだからその再帰構造とか異常とか、なんかね、凝集度とはとか、そんな感じのものがとにかくなので、デザインパターンの構造とかその良さを成しているところのもっとなんていうの、本源に近いところに対して光を当てて、で再分類していて、そうするとアダプターパターンっていうのはこれとこれとこれとこれから出来上がって、ブリッジはこれとこれとこれから出来上がってみたいな感じで、解いていくので、この本すごい面白いので、僕好みの本なので、結構薄い割にはなんか、じゃあ手ごわ、手ごわい、手ごわそうな印象ですね、うんうん、簡単っていうかですね、喉越しはまあ良くなさそうな印象があります、ね、うん、非常に面白いと思います、はい、なんかこれ多分持ってきてもらったらあんまり少ないと思うので、新しいしね、ぜひ手に取ってみてください、はい、ブロックがすごいですよね、ブロックで数学的に、うん、形式的に定義されてあるか、あのデザインパターンの中で中に入ってる形式的な形式手法に近いあの定義っていうのも後ろの方にバーッと書いてあって、でなのでどっちかっていうとアカデミックなスタイルで書かれている、なのでそれも含めてその前あの2000年ぐらいにあったやつが新たに光が当たって帰ってきた感じの本だったりします、うん、だからあれですよ、 C++ とかですね、サンプルコードとか、うん、いた感じで、まあ、はい、まあコードっていうよりなんていうのかな、うん、考え方とか、うん、はい、モデルの説明みたいな、ね、あ、じゃあ僕も一冊、じゃああれですね、デザインパターンつながりでこうね、和田さんがちゃんとした話したら僕ちゃんとしない話でした。ラソルセンっていうですね、ルビーの方で、あのピアソンさん何冊か、もう一冊か、そうですね、これもか、もう一冊か、あれもだね、これもそうですね、明快ルビーっていうね、エロクエントルビーっていう本とか、これは新しいやつですね、うん、とか、まあこのルビーのデザインパターンとか、うん、あとだからそうか、じゃあ J. フィールズは少し種類が違うのかな、ソルセンっていう人が書いたデザインパターンインルビーかなっていうタイトルの本なので、そのルビーでデザインパターンっていうのをこうやったらどうなるっていうのの説明の本なんですけど、そこから受け取る印象って、いわゆる語符のデザインパターンでサンプルはスモールトークと C++ と Java もありました、オフにはないとか、あとは書き下ろし、翻訳じゃないかな、結城亮さんの Java のデザインパターンとか、そういうデザインパターンの考え方があって、それをこうこの言語でどういうふうに作るみたいなのをこう期待すると思うんですよ。これね、そんな本じゃなくて、ですね、デザインパターンいろいろあるけど、あ、それ Ruby でできるよみたいなのを延々言い続ける、例えばイテレーターパターンとか、ある、いいみたいな感じでこう、ただファクトリーメソッド、クラスメソッドって、クラスメソッドでできるよとか、どんどんね、やっつけていっちゃう、あるからみたいな、だんだんこう、これ Ruby、いろいろ説明はするんですよね、こういうふうにテンプレートメソッドで説明してやっていくんだけど、Ruby だと、あ、できた、はい、次、みたいな感じで、こう、どんどん進んでいくっていうですね、なんかね、ポストモダンな感じですね、直接的にいくんじゃなくて、で、あ、ちょっと個人的に面白いなと思うのが、そのデザインパターンって言いますと、僕の話にとどまらないで、最後の方はDSL を作ろうみたいな形になっていくんですね。そうなると、そのコードのデザインっていうのが、そのデザインパターンのカタログでのこう設計っていうのをこう超えてっていうか、もう少し先のところで、
プログラマーに向けた API を提供するための作戦として、まあ、その後ろでいろいろテクニックを使ったりはするんだけど、その Ruby っていうのを使っていくっていうですね、こう今言ったその Ruby でデザインパターン勉強しようと思って読み始めると、あの偉いとこ連れていかれるっていう、自分で語彙を作る、あ、そうみたいな方に行くので、そんなところでデザインとパターンとはみたいな、こうですね、0年代超えた、こう10年代の、あの考え方への入り口になるような予感をしながら読んでたけど、多分なんかね、現状のタイトルもそうだから、まあ、こういうタイトルもあるしかないですよね。うん、で、なんか地味なタイトルから受けるイメージと読後感はちょっと違うっていう。うん、全然違ってて、すごい面白かったですね。で、そうか、そういう意味だと、その後だからあのドメインスペシフィックランゲージってところはちょっと話するじゃないですか。はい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 、こいつもだからピアソンさん、この大変なの。グラグラしちゃう。グラグラしちゃう感じですけど。これもね、パウラーが、これでもまあちょっと後の話とも関係するかもしれないです。じゃあ、DSL っていうのはそのエンジニアとかプログラマーとかプログラミングの中でその重要な地位を占めるようになってきた時に、こうはあれですよ、もうファウラーの僕らがもうファウラーの学びとともにあった10年間ですけど、まあ、まあ、最新作ですね、大きい塊としては最新作で、なんですか、ファウラーすごいのは、まあ、まとめ力がとにかくすごい、まとめたら世界で一番まとめる、まとめて名前をつけて整理したり並べたりするのをなんとか天才的に思えて、だからな、何か発明したってわけじゃないんだけど、分類してまとめて、で名前をつける、カテゴリーにも名前をつけるっていうところが、まあ、やっぱり一種天才的な力があるなと、でそのパウラが目つけて、こんだけ結構パウラもあんまり熱くしないような、したくないような、うん、あの内容によるけど、うん、でも内容の割には頑張って薄くしてるからな、うん、そしたらもうこうなんか全部これはなので、その DSL って Ruby から DSL って言葉に入る人も多いと思うんですけど、そうするとそのどっちかというとこっちのイメージになると思います。 Ruby を使ってあの言語内 DSL ってやつを、どうやって、作っていこうかって話になると思うんですけど、言語内 DSL はこの本においては半分で、つまりだからインターナル DSL だけじゃなくてエクスターナル DSL、 言語外のやつっていうのもこの本の半分の内容、それってその外のミニ言語みたいなのをこう自分で作る、自分で言語を作ったり何かをパースして、でパースあのミキサーがあってパーサーがあって、でシンタックスツリーを作ってみたいな感じで、なのでこう読み進んでいくと、こう Ruby で DSL を書く作り方が載ってるのかなって読んでみると、それって実は全体の4分の1ぐらいで、あの何が書いてあるかっていうと、構文解析とかとか何か再帰加工パーサーとかそういうのが書いてあるので、実は何ていうのかな、ルビストのためのドラゴンブックみたいな側面があるような本だったりします、あの一つは。なので、でそこはものすごい専門的なところは実はファウラーになって別の人が書いてたりするんですけど、これはレビッカ・パーソンなんですかね、うんうん、なので、なんていうかな、その辺の語彙をあのなんていうか避けてきたとか無縁だった人たちが、その辺りの語彙とか世界に、触れる意味でもいい本なのかなと思っているのと、まあ、そこに対してあのきちんとまた分類して名前を与えているので、そこはあのなんていうのかな、期待に反してるかもしれないけど、そのあたりが意外とあのファウラーがその例えばコンパイラーとかの世界解釈するとこういう風になるんだなみたいな読み方ができるものだったりします。だからこれやっぱあの一応パターンとしてまとめてあるっていうことなんですよね。でなので57章ぐらいあるので、だいぶ大変、コンピューター大変大変ですねっていうようなのが、まあ何でしたっけ、僕らのおすすめまだおすすめの話しかしてない、うん、まあ大丈夫です、もうまだ時間、まだ終わってるような時間じゃないので、まあこんな感じの人たちがあの今日話すので、その後まあ大体分かりましたね、この辺話せないなっていうのは分かってくると思います。よし、あで、まあなんで、まあ大体なんでっていう話がありましたけど、もうちょっとだけいくと、あの要は技術書で、あの2種類っていうのもあれですけど、まあ、普通にこう書き下ろした日本人の著者の人が書いたやつもあれば、まあ、あとその技術書っていう意味だと、まあ、翻訳だから
ったんですよ。もともとは英語で原著っていうか本が出てるわけじゃないですか。で、翻訳の技術書ってだから何なんすかっていう、その歪んだ存在、原著でもないし、書き下ろしでもないし、その外人が書いたやつをこう日本語で読めるようにして届けるっていうのが、まあそれこそ日本にはね、そういう外来のを取り入れる文化っていうのはありますけど、まあ僕らのコンテキストでいうと、まあ、それこそこの10年ぐらいのところで、こうなんでこういうものにですね、この翻訳の技術書っていうので、例えば和田さんとかで原著読んだりするじゃないですか、っていう中で、なんでこれ翻訳の技術書なのっていうところを、もうちょっとだけこだわりみたいな、なんでここなのみたいなっていうところ、一つは最初はそのもうオープニングのところでも言ったんですけど、あのやっぱり原著から学んできた、あ、原著だけじゃなくて、原著って自分の興味のある範囲っていうのは原著でガンガン読むんですけど、こういう本もあるんだって自分の興味の、 そのちょっとだけ外にある本たちっていうのに出会うきっかけって、実は翻訳されないと僕にとってはなかったりして、でそれでだんだん自分 の、 その専門のエリアを広げていったりみたいなのが、そのなんていうか前世紀における僕の学びだったので、そのものすごい得意になったり興味の焦点のど真ん中になると、現状の方が当然情報が早くて、でまあ当然なんていうのかな、ビーナスミスマッチみたいなのがないわけですよね。なんだけど、その広くその外につながってる分野まで、いろいろ読めるようになっていく、自分の世界を広げていくっていう意味だと、その翻訳してくださった本たちにだいぶ助けられてきた側面があるので、なので今度は自分がそういう翻訳にいくつか関わる側になって、この本自分は興味があるけど日本ではまだ全然どうやら読まれてなさそうみたいなところに対して、例えばその働きかけていったり自分で開拓したりみたいなところのサイクルを回していこうという形にまで今至ったというような感じです。私もちょっとだけその育ちについて話しておくと、そもそも純駆動育ちなので、純駆動通って出た本とかを、それこそ僕がよくむさぼるように読んでたのその0年代の頭だから、うん、ジャバとか、まあ後でもね話していきます、まあ、まさにこのピアソンのすごい頑張ってた時期、豊作続きだと時なんですけど、ジャバとか UML とかオブジェクト思考とか、まあ、あとソフトウェアの開発プロセスとか、そういうところ興味あって、いろんな本読む買って籠に入れてですね、下に行って読むんですけど、なんか結局その読んでよかったとか、なんか賢くなった気がする本が翻訳書が多くて、発見書のやつはなんかまとまってたり、その入り口までは連れてってくれるんですけど、それこそさっき言ったようなこうなんかどこ連れて行くか分かる、何すかそれみたいな話で、全然今まで自分が思ってたと、まあ、僕の場合はそのソフトウェア開発、アジャイル開発プロセスなのかはすごくそれ影響を受けたんですけど、自分が思ってたのと全然違う考え方とか捉え方があるっていうのを教えてもらったのは、なんか翻訳の本の方が多くて、まあ、結局こう、こんなの溢れるからこう、ね、整理するわけじゃないですか、里子に出しちゃったりもうダメだ、入んないしこう奥さんに怒られるし、横に積んでると、でそうするといなくなっていくと、まあ、翻訳書ばっかり残るみたいな。あ、なるほどね、感じのことが多くて、まあ、それはまあ自分のまあ興味関心というか、その思考が合ってたかもしれないんですけど、っていうのでなんかね、こう思い入れだけが強いみたいな感じです、ね。まあ、でちょっと別の話になるかもしれないですけど、その和田さんも今言ったように自分でも翻訳したりとか、その新しくその翻訳、この本を翻訳したらいいんじゃないかみたいなことだったり、自分も実際に手掛けたりっていうのは、そのこれから学ぶ人に何か届くといいなと思ってやってますね。はい、なんかそんな感じでやってますっていうのが、それがまあなんでその翻訳の技術書なのか、そうだ、あれはこう書きゃ、例えばまあ翻訳とかだとあれじゃないですか、書きゃいいっていうのがあるんだけど、書きゃいいじゃんって話。そうかも、無理だ、あるんだもん、こう書いてある、いいやつあるんだ、書いてある、いいことだから、それを日本に届ける方が大事なんじゃないかと、大事だったり、あと日本語だったら読んでいく
てる人も多い、うん、まだ多いかなっていうのがありますので、まあ、1個目こんなとこかな。じゃあ次行きますか。じゃあもうあんまり多くは語れるところはないんですけど、うん、まあ、ピアソンショックの現状というかですね、まあ、その後リリースが8月にピアソンさんが技術長辞めるって話が出た。で、まあ、そんな感じでこうなくなっちゃう、辞めちゃうっても在店なんか流通在庫限りですみたいな話になって、その何ていうんですかね、買い付ける人たちがバーって出たけども、まあ、その後も結局その別にモンヤング技術はピアソンさんだけがやってるわけではないので、まあ、そこの版権っていうかその翻訳する権利とかをまあ他の出版社さんとかがこう打診されてたんですね、うん、打診してこうどこか引き取ってくれないかみたいなこととかで、まあ、なんとかその安田さん辞めるけど、まあ、その本の方はその後もこうなんですか、読者の手元に届くようになんとかならないかみたいな感じの話とかいろいろ試みとかはやられてるみたいです。なんかどこから何が同一出るみたいな話はまだ決まってないか、なんかまだ分からない感じなんですけど、言えるのは多分全部返ってくるかな。全部は無理じゃないですか、うん、まあ、売れている本とか残るべき定番となる本っていうのを、メジャーなやつは多分どこかの出版社さんが、引き取って買い取って、多分どのくらいタイムラグが出るかわからないんですけど、また本屋に返ってくるんじゃないかなと思ってます。だから例えばリファクタリングとか達人プログラマーとか、あとはそうですね、人間の神話とか、そうですね、エフェクティブジャバとかはきっといつか本に返ってくると思いますというところですね。でもうあとはリチャード・スティーブンスの本とかは、もうきっと返ってくる、 SICP もきっと返ってくるみたいな感じなんじゃないかなと思うんですけど、ということはつまりこの場にある方で、うん、そう、9割ぐらいはきっと返ってくる。だいぶ今出たもんね、なだいぶ少ない感じかなという感じなので、今日ここで喋る時点でもうちょっと状況分かってるかなと思ったんですけど、意外とやっぱり分からなくて、なので、メジャーな本たちは、きっとどこかが引き取って出してくれるだろうというところぐらいしか現時点では分かってないというか、正直なところですかね。みたいですね。あとはだからその後とかも中裏になったガンダムとかでいいやつとかはなんか続いて、この後とかもこれからね学ぶ人とかも読む価値があるやつとかは読めるようになっていくといいなって思ってて、このねイベントがこうどれぐらいインパクトなのかわかんないけど、こうなんですかね、ね、思い入れだけはいっぱいある人もいてですね、大事な本もたくさんあるので、なんかいつかどっかの誰かの中に繋がるといいなぁっていう。だからどの本が助かってどの本はっていうのがもうちょっと分かるようになったら、きっとこれも出したいっていう、そのなんかユーザー側からの声を届けられる輪郭線が出ると思う。なのでその辺がもうちょっと分かるといいなと個人的に。あとまあね、実際のところでやっぱその動いてるやつというか、その今でも、ね、このリファクタリングでも10年前の本、10年経ってもまあ売れてる本もあれば、年末に出たけど売れてない本とかもあると思うので、まあ、その辺の難しさとかはあるとは思うんですけどね、買えるやつは多分そのうち買えるようになるんじゃないかと。で、ね、例えばそう、まあ、リファクタリングの話ばっかりしてもしかないです。リファクタリング、その今入手困難なリファクタリングに関しては、そうだ、大体品って言うとちょっと言葉は良くない言葉は良くないんですけど、まあ、別の同様のコンセプトの同位体同じ本っていうですね、リファクタリングルビーエディションっていうのが、これはでもあれなんですよね、この元の最初 の、 リファクタリングはマーティン・ファウラーと、あとまあ大きいところの名前だとケント・ベックが書いてるやつ で、サンプルコードはJava なんですけど、まあね、ここのところのね、こう Ruby の構成を受けてですね、J.Fields が頑張って書いたんですね、頑張ってその Ruby バージョンでサンプルコードとか説明とかを Ruby にしたバージョンっていうのを出して、でそれがこうアスキーさんから翻訳で出たので、まあ、リファクタリング Ruby エディションっていう
タイトルもあります。で、大体だから中身も基本的には同じなので、あれファウラーはどこで書いてたんですか。ここに書いてるんでしょう。あの買う必要ないです。あの持ってるやつ買わなくていい。これも前書きに、こっちの本持ってる人はこの本買う意味あるのっていうところがあって、それは多分ないだろうみたいなことは、まあ意味合いがもう本日で出てきたんだけど、まあそれはそうとして、なんていうかな、あのリライトじゃなくて本文はだいぶ同じで、で J フィールズがサンプルコードを Ruby にするのと、あと記述あの追記してるんですね。 Ruby ならではのやり方っていうのを追記してるので、そういう意味だとだいぶファウラー でそれに J フィールズが頑張って Ruby の視点を追加してるというものだったりするって感じですね。ただね、なんかね、これちょっとこう録画されてるのに言うのもちょっとはばかれるかもしれないですけど、どうもね、こう3分頃そのままだと動かないような気がするところがあったりとか、あとね、まあ、そこまで頑張らなくて、あの結構このリファクタリングのこの、あの平沢さんとか児玉さんとかがやった元のやつは、これちょっとね、仕事がすごいんですよね。あの何がそうそうそう、カタログがあるの、ちょっとまあリファクタリングの話ばかし恐縮なんですけど、リファクタリングリストみたいなそのカタログがあるんですよね。で、このカタログのページ番号がですね、現状と同じように1対1で対応するようになってるの でリファクタリングって番号でも参照されるので、だからその英語で情報あの流通してるリファクタリングの番号とこれが完全一致してるっていうものすごい仕事を成し遂げた本とかです、ね、してたりするのと、まあ、あとやっぱこうディフィニティブというかその定番なので、だいたい言い回しとかそのリファクタリングのカタログの名前とかは、まあ、僕らも、ね、学んだ頃これをこう生としてこう参照するようなところがあったんですけど、なんかね、変わってる、そうちょっとね、変えないでよみたいな原文は一緒、ああもちろん説明は、あの原文の説明は書いてあるので、そこで迷子になることはないんですけど、そのこれはなんか割と最近ですよね。2010年だから、ほら10年代に出た本なので、こう0年代に学んできたこう僕らの語彙がどっかに行ってしまうみたいな、こっちの一抹の寂しさがあったりとかですね。あとね、これ、あ、これはなんか、あのこれ別に、あ、まあ、買うなとかそういう、ね、意味じゃなくて、これから買う方への注意としてはですね、あの最後にですね、ファクタリングの本って、そのマーチン・ファウラーが、あの前書きかどっかにあるんですけど、こう、あの、どっちがどっちでして、面白いところは、僕が書きましただけ、面白くないとこはケントが書きましたみたいな、なんか小ネタが入っていて、一応なんか2人で書いたみたいな体になってるんですよ。で、大体そのカタログとかまとめるとこはファウラーがやってる。で、そもそものリファクタリングの手順とかコンセプトとか、そのケント・ベックたちがあの見つけてきたやつなので、こうリファクタリングのコンセプトみたいなのをね、こう最後にケント・ベックが書いてるんですよ。15章にですね、部分から全体へっていうのがあって、これは僕の私物なんですけど、めっちゃ線引いてあって、マッキーこれいいこといっぱい書いてあるんですよ。で、朗読すると朗読するとあるんですけど、だいぶ脱線が、だいぶ脱線になっちゃいますけど、これ新たなプログラムとの付き合い方ですみたいな話が書いてあったりするんですけど、これがあの最後の章がですね、この Ruby Edition のやつはですね、あのケント・ベックって書いてないから、あの誰が書いたのか、そうそう、J ・フィールズが書いたのか、ファウラーが書いたのか、ケント・ベックが書いたのかが分かんないようになってて、ちょっと残念っていうとですね、あとね、あとですね、ここね、あのここはちょっと分かんないんですけど、僕ね、ファクタリングリベリーションの現状持ってないから分かんないんですけど、大体同じ話が書いてあるから再録だと思うんですけど、これね、あの僕が線引いてる行がなくなってるこれね、ちょっと残念、受け入れがたいかもしれない、これは、いや分かんないです、だから選ったなのかなんかちょっと分かんないんですけど、リファクタリングに寄与するのはリズムであって、ここの音符ではないのですみたいなのが、ね、丸ごとなくて、大事な部分、僕にとっては大事な部分と使っているんですけど、線引いてあるやつが、ね、なくなってたりするので、こうちょっとね、ちょっとこう自信を持ってお勧めできないんだけど、まあでもリファクタリング手に入らないよりはまあいいかなと思って、うん、サンプルコードに注意しながら読み進めてもらえればいいんじゃないかなというふうに思ってます。だからまあメジャーなタイトルはそんなにこう大きな心配はしなくても、
あの定番もんはきっとどこかから出るんじゃないかなぐらいの感じですかね。あの例えば以前もそのさっき田中さんがちょっと名前出たの、うん、突販ショックみたいなのこうちょうど2000年ですかね、うん、突販が、技術所から同じように撤退したっていうことがあって、でその時失われたのが なんかもう完全に解雇中の話だけど、うん、オブジェクト思考の OMT っていう本とか OSE っていう本とか、あとはそのデザインパターンプログラミングとか、あと POSA、POSA、パターンオリエンテッドソフトウェアアーキテクチャーっていう本とか、あの辺のなんていうのかな、その前世紀最後あたりのものすごい、うん、あの本たちが軒並みいなくなって、でそのうち の何冊かやっぱ返ってこなかったみたいなところがあって、なのでそれがフラッシュバックする感じで本屋走れみたいな感じになるわけなんです、うん、なのでその意味だと そこで言えばその、パターンオリエンテッドソフトウェアアーキテクチャは返ってきたし、うん、OSE も一応返ってきたんですよね、うん、あのまあ、形はどうやら返ってきたという形なので、なんていうかな、トップノッチのところたちはかろうじて帰ってこれるんだけど、本当にだから上位 5% ぐらいしか帰ってこなかったみたいな感じなんじゃないかなというのが言えるところで、今回のピアソンも大体あのなんていうかリストを作ってみるとものすごいたくさん本出てるんですけど、やっぱり帰ってくるのはそのなんていうか上の方っていうか、望まれた本たちなのかなというのがなんとなく推測できるんじゃないかなと思います。やっぱり同じようにその例えば2000年頃っていうかその20世紀末頃って、うん、そのオブジェクト思考とかこうだんだん流行ってきて、その交流してきて、で例えばその開発プロセスとか、あとノーテーション、うん、ノーテーションどうするとかで、ね、四角と矢印どう書くかでですね、こうすごい揉めてた時代があったわけですよね。でそれが例えば、まあ、プロセスだとそのユニファイドプロセスみたいなのがあったり、あと基本の UML ができて、それまでの、まあ、その辺のこう揉め事系のやつ、戦争が終わっちゃったから、まあ、それを超えても残ってくる本ってなると、まあ、やっぱ限られちゃうとか、その時代の流れと一緒に消えていっちゃうみたいな感じがあったので、また今回もそこは同じようなところもあるとは似てるのかなってかもしれないですよね。だからやっぱ消えちゃうものは消えちゃうというか、そのリセットした時にもう一回出し直してちゃんと読まれていくかっていうのでいくと、こうなかなか辛いみたいな本とかもありますね。ちょっと忘れちゃう、達人プロなど結構ね、ギリギリなところが賞味期限的にね、それはなんていうの、技術面でやっぱ考え方とかは全然変わってないとか、うん、でもこれが賞味期限って意味だと、うん、やばいのがこうあの自分の持ってるこう道具をちゃんと使い倒そうみたいなセクションがあって、こうビムとかイマックスを頑張って使おうみたいな、これがなんか時を超えて残ってるのがいいのか悪いのかよく分かんないいのか悪いのかよく分かんない、ちょっとは私には判断しかない部分もあるんだけど、まあ、やっぱ例えばそのケースツールとはあれ良くないみたいな話とかもあるんだけど、その今時の例えばこれから業界役でね、ケースツールとはみたいな、ケース分ですかみたいなみたいなになっちゃうから、そういうとこはこう結構難しかったりする。まあ、とかこうはしばしにこう技術要素とかいやいや古さが、うん、はまあちょっとあります。まだ出たのは2000年ぐらいだから、ちょうどその辺の2000年の頃戦ってた者たちがいなかったりだからそういうのじゃなくてみたいな、だけどそうもう死んでたってそんな敵はいないみたいなセクションもちょっとあったりはしますね。で、そうですね、まあ、この辺がまあだから現状としてはそんな感じかなと思うので、うん、でね、まあちょっとこうせっかくやってくれたあれもあるので、まあこんな感じのやつがみんな読みたがってると、サンプルがねちょっと XP 祭りなので偏ってますけど、ただまあリストをレビューした感じだと、まあ、あの今日のこの前にいる人たちのトピックとしては、まあ悪くないというか、いいリストなんじゃないかなと思います。あ、これ上から行きます。上から行くと大変そうだけど、一番上がね、まあ、XP 祭りだからもうエクストリームプログラミングエクスプレインドのセカンドを意外にそっちか、あ、はいはいはい、こいつですね、うん、アジャイルとかオブジェクト思考の話で、まあ、これがまあ一
1位だと、まあ、ちょっと、まあね、あとにしましょうか。あと長そうだから後にしましょう。で、2位がリファクタリングです。その話もしたし、あ、今臨月の塩もこっちの紹介はしとかないといけない一冊だとは思う。まあ、これももう古典中の古典だし、ね、まあ、こう読まれてほしいですよね。だからちゃんとどっか引き取ってくれるはず、うん、多分この本はきっと帰ってくるんじゃないかなっていうところと、あと、まあ、古典中の古典なんだけど意外と売れ、あ、まあ、あれはアンケートだけど、うん、売上自体も結構この本売れていて、動いてなので売れ続けてる実は本でもあるという側面があったりするので、きっとこの売れていくべきその本はきっと帰ってくる。この先も読み、だからこの先も読み継がれて、読み継がれていいですよね。この中身はいいですね。中身、こう今読んでもまだなんかタイムレス、25年前の問題です。タイムレスってこういうことかみたいな。あの、え？みたいな。なんかね、こうアーキテクチャの分け方とかの遅れてるプロジェクトに人を入れると、どんどん遅れていくよみたいな。ずっとやってるみたいなのがね。あ、まあちょっと話しとれちゃいますけど、もうよくあの僕が頭に残ってるフレーズとしては、もう王子宗家様のオブジェクトの広場っていうあのサイトがあって、そこであのスコット・アブラーのインタビューだったと思うんですけど、あのみんなこう過去のこの業界の人はこう過去のことを忘れすぎるっていうのが全然学ばないみたいなことがあって、なんかそういうのをこう何ですかね、極北としてこう、だからいっぱいの人数のプロジェクトでやるとこうなるみたいなのがこうずっとやってるっていうのがなんかすごいですね。すごい因果な商売ですね。はい。で、タカハタ人プログラマーの話をしましたし、あ、TDD by example。はい。これもちょっと後にしましょうか。まあまあでもこれ TDD by example も。時間の方が高いだろう、はい、この辺までは結構そのアジャイルとか、まあ、アジャイルとかに興味ある人の強いところですね、まあ、定番もあるんじゃないですかね、はい、あとはエフェクティブジャバもね、あ、そう、ジャバはね、ちょっとジャバの話をまあちょっとこの後とかももちろんやりたいんですけど、あの、ですね、和田さんがですね、あのタイトルちょっと忘れちゃったんですけど、木村聡さんの教師の Java の入門書の前書きっていうですね、こう結構レアな、あの Java の入エクリプスを使った Java の入門書の前書きなので、多分結構読んでない人いると思うんですけど、そこに和田さんが寄せてたあの Java についてのコメントが良くて、そのどうしよう、まあ、言ってくださいよ、その Java と。Java とはなので、社会を支える言語ですという話をその本来ました。なので、社会を支える言語として、自分が書いているコードたちが、人々の生活とかいろんなインフラ面とかそういったところにつながっているという意識を持って書きましょうというのは、その手元のところとそういうその社会というのがつながっているんですよ。だから、基礎を学ぶことと基礎から実践までが地続きになっていることが大事ですみたいなのを確かに書いてます。うん、そうそう、あれはね、すごい良くて、でエフェクティブジャバで、あの、まあ、自分の思い出で言うと、例えば Java、 それこそ、まあ、社会の役に立つプロジェクトだったんですけど、うん、なんか ID とかその設計とかまだ始めてたら3年目ぐらいだからよく分かってない時期に、うん、何がいいのか話は分かるけど、じゃあ実際にこうどういうふうに考えていけばいいのかっていうのを学ぶときに、そのなんですか、 Java の、まあ初版とかだとまたちょっと違うのかもしれないんですけど、初版のやつでその標準ライブラリーとかがどういう設計判断のもとにこうなってるとか、あと、あの、吉田ブロックがこれ良くないみたいな、あの、この設計、例えば、あの、カレンダーとかデートとかのこの設計良くないみたいなことが書いてあって、それまでその SDK とかそういうのってもうなんかす、なんていうんですかね、その人が作ったとそのまま使うもなんかこう使いにくいのとか難しいのって、なんか俺がバカなんだなっていうふうに持ってたら、おい、分かりにくいとか良くないって書いてあって、で、なんか後で治ったみたいな、なんよ、え、そうなのみたいなみたいなのを知った一冊でしたね、これは。これはもう Java を書く人はもうこれ
ね、読んだことないと思うみたいな感じの本当に定番中の定番なので、あとは本当にだからこのジョシュア・ブロックっていう人、まあ、Java のライブラリー、標準ライブラリーの結構な割合を書いてる人なんだけど、その Java のライブラリーを作る人がどういう考え方で、どういうポリシーがあってこういうインターフェースになってるとか、これはやっちゃダメとか、なんかそのあたりの考え方っていうのがとっても参考になったなっていうところがあって、結構 Java ドックだけ読んでいても分かんない話とかが書いてあっていい、それまあ周りにね、そういうのを教えてくれる人がいれば、あの先輩とかその上手な人がいれば教えてもらえればいいんですけど、いないとどうしても本読むしかないので、なんか教えてもらえる、そうね、典型的に教わる本とか読んでるだけでコードレビューされてるみたいな感じになったりするなっていうのは確かにありますね。なのでまあこう上の方にあるのはいい話ですね。だし、まあこれは名著だからきっと、なんとかなんとかなんとかなるんじゃないですか、これも。まあ上の方ばっかり言ってますね。まあ、プレゼンテーションではいいですね。まあ、アナリシスパターン、アナリシスパターン、これちょっとまあ行きますか、ちょっと話しますか。危険な領域に入る。これどうしましょうか、これ。これはまあいいんじゃないですか、この思い入れを語っても。これは簡単に本を、僕のもあります。これだから、あ、でも新装版か、そっか、一回想定買ってる。そう。だから新装版は2002年。に出てるけど、いや、もうちょっと前に出てるはずですよ、この、あ、98年ですよ、だから98年が。で、アナリシスパターン、まあ、パターンの話いくつもしてますけど、アナリシスパターン、お、このサブタイトルは物議を醸しますね、これ。リユーザブルオブジェクトモデルです。おオブジェクトモデルの再利用性について。時代性はどうなってるか。だから、それぐらいの頃は、なんかね、すごく、熱かった話です。オブジェクト思考再利用可能な設計について、で、どうでしょうね。でも、ここでもまあ人気はあるんですけど、どうでしょう、アナリシスパターン、和田さんは結構アナリシスパターンを勉強会とか行って、あ、そう、だから僕は勉強会とかに、初めて行ったのがこのアナリシスパターン読書会ってやつで、さっきちょっと話してみてた大地総研さんってところの読書会に僕が参加したのがきっかけで、なんでアナパター読書会に参加したかっていうと、そのオージスのオブジェクトの広場っていうサイトに、まあ当時はもう、当時僕学生だったんですけど、パターンっていっぱい出てきてて、デザインパターン、古墳のデザインパターンとかアーキテクチャーパターンとかが出てて、なんか難しさ、難易度の星取り表みたいなのがあったんですね。で、古墳は3で、ポーザーが4で、アナパタが5で、超最難関とかさっぱりわからんみたいなコメントがいっぱい書いてあって、そういう本に興味を引かれて、これなんだろうなっていうのを読んでみたくて、でパラッとやったらやっぱわかんない、全然わかんないから、みんなで読めばわかるんじゃないかみたいなコンセプトの読書会だったので、行ったらもう普通に訳した人がなんか普通にその辺にいるみたいな感じで、でそれがその勉強会って面白いなとか、オジェクト思考の世界に僕が入るきっかけになった本だったりするんですけど、まあ難しい。でもじゃあ和田さん の, こうコミあのいわゆるその開発者のコミュニティとのこう関わりのきっかけ、うん、一番最初のきっかけになった本でもあったり。で、これ自身は、設計の本、オブジェクト思考設計の本で、かつ、なんて言ったんですかね、哺乳類とか動物とかその辺の話じゃなくて、実際の例えば、医療システムを作る時の診察、お医者さんが患者さんに対して診察をするっていうのをオブジェクトモデルにしたらどうなるかとか、株の取引モデリングしたらどうなるかっていうので、結構なんていうかな、サンプルが割と容赦ない感じ でその結果出来上がるオブジェクトモデルも容赦ない感じで、しかも、書き方ノーテーションがよく見たことないノーテーションで三拍子揃ってると、あ、踊る方ですかね、これ。だから戦争前に書かれたやつだから、その UML が前提する前のまだ ない時期だから、ノーテーションはいろいろ迷ったけど踊る方にしたみたいなことを書いてある。なので、なんかファウラー自身は UML にして、で本部の内容をブラッシュアップしてセカンドエディションを出したいみたいなことを言ってるんだけど、まあ、出したいって言ってしばらく経つみたいな感じ。しばらく5年いるんだ。だいぶ経つ。書きかけみたいなペーパーのパターンみたいなのはいくつも、マーチンファウラー .com に眠ってて、結構の数ありますよね。その1つ2つなくて、2桁ぐらい。セカンドエディションに入る予定となっているパターンみたいな、なんかいくつかあったんですね。はあったりする。で、ただだからやっぱその中身とか技法ない、まあでもマーチンファウラー、まあ言うてもマーチンファウラーだから、なんとかなるのかな。ま
まあ、だ本文はだからなんか超難解な内容を分かりやすくするように頑張っているという感じと、あと、ね、もう本当に意外に類書ないんですよね。そう、類書はだから、みんなまとめて死んじゃうんで、データベース設計の本になります。類書はどっちかっていうと業務だから、データベース業務設計を例えば ERS にどうやって、落とすかっていうところの、世界をオブジェクト思考のオブジェクトモデルで例えば業務設計をモデルに落としたらこうなる。だからそういう意味だとやや経路は違うんだけど、類種としてはドマインドルメンデザインがあるとは思う。なるほど。というか、まあ、この後でそれをまたもっとずっとどっちかっていうと高度に寄せる。だからこれに時代のフレーバーを振りかけるとドマインドルメンデザインにちょっとなるみたいな感じだったりはするかなという。だからそこでドメインモデルって言ってるやつ、例えばだからリクレバンスがドメインモデルって言ってるやつの原型っていうのがどの辺にあるかっていうと、この辺の一つ原型ぐらい、実はガチなオブジェクトモデルってなんていうか現場にあったんだろうけど本にあんまりなかったから、で本気でやりましたみたいなやったらすごい大変な本になったみたいなのがこの本だったりする、なるほど。これなんかまあ良し悪しもあると思うんですけど、今読めるかなんか極北っぽい感じ読めるかどうか、でもこれにガッツリハマって、なのでガッツリハマってシステムの開発を行うと大変なことになるだから設計終わらんみたいな。そう、この本を読んだ直後に僕医療システムにカルテ真剣積みで真剣積みでやつだカルテのシステムやっつけたことがあって、やっぱ大変なことになるやりすぎは良くないって。これでもね、僕もそのまんまじゃないんですけど、予実みたいなのを管理するやつあるじゃないですか。僕ね、その勤怠システムみたいなやつやったことあって、リソース管理したいみたいなので大変なことありました大変なことありました僕も、結構ね、僕もちょっとだけ、僕もこれ結構頑張って勉強してお出る方わかんないから全部 UML で書いて紙貼る。おすごい。全部僕のやつ UML 版、UML 対応してます。これのやつ。有志で UML モデル確か公開してた。それ多分ね、おじさん。コンプリートは知ってたかどうかちょっと覚えてないんだけど。だいぶありますよ。あとはね、あとあれですよ。これね、もう全然アナリシスパターンのいい話すると、フロックが良くて、フロックにですね、ファンダメンタルタイプっていうのがあって、なんていうんですかね。オブジェクトモデルを作るときに、その言語とか SDK で対応され提供されている方だと足りないから、その業務アプリケーションの連中はですね、こうちゃんと業務の型を用意しなさいと、でこう期間とかですね、地点とかですね、時刻とか、それは時間とかお金とか、その量とか範囲とかをこうちゃんとモデル型にして、それをこの DDD とかに書いてある話でしたね。DDD は連続してるっていう話。そうですね、なるほど。これすごい良かった。でその当時はなんていうかな、このアナパタってある程度オブジェクトデータベースが後ろにあることをなんか想定してそうな書かれ方で、そこに実は現場とギャップがあったんですよね。これだ、保存できないですもんね。でこれをバーってパーティーで保存できない。そこにすごいギャップがあって、どうすんのこれみたいので大炎上みたいな感じで、その意味だ と技術背景っていう意味だ と OR マッピング自体はこの当時よりはずっと洗練されてるので、ややできることは増えたっていう感じであるけど、やっぱオブジェクトのグラフをこうビチョッとパーシストしてニュルッと取り出すみたいな、まずそこまで透過的にはやっぱ全然できてないっていうところかな。それスモールトークでできるよみたいな話でだからそれスモールトークでできるとか、もうこれもう20年前にできてたみたいな話になるから、なんかね、その、解釈が必要だったなというところがあるかなと思います。じゃあパウラだかなとかなったし、ゴロンと言ってもちょっとなんか危ない。この方はだからいろいろあるわけですね。ゴロンって次の部分はいいよって感じ。あれか、オブジェクト思考のところが、これね、これは僕は現状は持ってるけど、結局読み切る前に出ちゃった。デザインエクスプレインですね。で、この本は、ピアソンの中でもだいぶ売れている部類です。多分トップ5に入るぐらいの感じなんじゃないかなと想像してるんですけど、実は、なんていうかな、僕らより10
5下10下ぐらいの世代はこれがバイブルだっていう技術者結構多いんですよね。あ、オブジェクト思考を勉強する、うん、この本でオブジェクト思考が分かりました、理解できましたっていう人が結構多くて、なんていうかな、そのオブジェクト思考っていうものをそのなんか0年代の学びとはまた別にも、うん、あの今もう現役でプログラマーをバリバリ書いている若者たちがオブジェクト思考にを理解するきっかけにをたくさん作った本らしいというところがある、うん、でこの本自体はまあすごい良い、なんていうかな、極音はどっちかっていうと本当にドンとの石板みたいな書かれ方をするんだけど、うん、この本はあの導入部からのなんで、オブジェクト思考っていうのが大事で、どういうところがどういうことができてっていうのをあのやや坂を緩やかにしてやるという感じだけど、最終的にはあの同じところまで連れていきますみたいな感じになってるっていうのは印象的。これはタイトルもいいですね、うん、デザインパターンと共に学ぶオブジェクト思考の心。あ、これはいい、僕好きです、こういうタイトル好きです、いいですね。なのでこの本は、ものすごいおすすめできます、すごく。で、あとは、まあ、あとここまでが10票以上入ってるんで、ソロプレイカーは、まあ、ちょっと一桁になるんですけど、まあ、リチャード・スティーブンスのマウンとか、うん、ケント・ベッカ実装パターン、実装パターン、これは話すとあれだから、まあ、実装パターンっていうケント・ベッカの本とか、あとは、これもリチャード・スティーブンスの本があって、SICP でしょ。あ、クレイトマンのはこれはもう今話した方がいいんです。どうも実践 UMM。これはですね、実践 UMM。これも結構タワー系のいかついやつなんですけど、これね、これだから、あ、これはあのまあ吉原氏は置いといてあんまり良くないあのタイトルだと思うので、これは実践 UMM でオブジェクト思考分析と反復型開発入門って書いてあるんですけど、まあそうなんですけど、これ現まあ無理ですよね、このままだと。現状のタイトルは Applying UML and Patterns ってなってて、だから UML とパターンなんですよ。で、Introduction to Object Oriented Design Analysis and Design and Iterative Development、 なんかね、全部 UML とパターンで全部やるっていう本なので、なんか UML の実践だ、なんですかね、逆なんですよ。 UML を実践するんじゃなくて、 UML を使ってと、まあ、パターン使ってソフトウェア開発をやるぞみたいな感じですよね。というなので、なんていうか、そのプロセスとノーテーション戦争の総括みたいな本になってる。戦争終わった後の話ですね、うん、だからプロセスはユニファイドプロセスで、うん、ノーテーションは UML だと。じゃあそれ踏まえてオブジェクト思考で、あれですよね、懐かしい、懐かしいですね、 OAOD みたいな長いやつがあってデザインがあってみたいな、プログラミングあるみたいなやつも全部入れてあるやつで、これこう和田さんが結構あの思い入れがあるみたいだったんですけど、思い入れというか、この本の良さっていうか、この本の中に、グラスプっていう章が出てくるんですけど、あのオブジェクト思考設計とか実装って突き詰めると、その責務に名前をつけてどこに配置するかっていうところに突き詰められるんですけど、その価値判断のやり方について、あのなんかこの本の中に突然出てくるのね。だからもういつごいというか、この本全部入りだから、割とあの最初から最後まで開発、あのアナリシスからディベロップメントまでみたいな感じなんだけど、その中に突然グラスプっていう責務配置の章が出てきて、その章が輝いてる。そうかそうか、だからグラスプの話、ここが、うん、だからグラスプで言うと、この本はだから知られて語り継がれていくみたいな感じだけど、その今もっていうか、そのそうだから、だいぶこの本の賞味期限切れの側面もあるんだけど、それでもなんていうかな、リファレンス、あの要するにこの本にリンクが貼られたのはなんでかっていうと、責務配置の設計についてもあの一つのバイブルっていうか起点になってるからっていうのが言えます。だからその本だけそこを出して売り上げる、だから他そのおまけが多い、他は今止まっては対戦の名残があるみたいな感じなんで、ね、今止まっては、まあ、その誰と戦ってるかわからない部分もあるんですかね、うん、これが実践で、あとはスティーブ・スティーブス、あと C++ は今日飛ばします、はい、でプレゼンテーション全部飛ばして、あ、主力のプログラミング、この辺はもう、はい、なんかね、プログラマーの、うん、まあ、僕、あの、下手な横好きだからあんまり語れないんですけど、
ここは僕の難しいです。僕には課題が。これはアルゴリズムとかデータ構造についての本で、これもなんかめちゃめちゃ評価、だから僕にもちょっと難しかったんだけど、うん、アルゴリズムっていうのを教科書的に捉えるんじゃなくて、もっとなんか、うん、あ、的に捉えるそうです、問題っていうか、どう解いていくみたいな感じですよね、アプローチが。スルッと言いましょう。ハッカーっぽいものがスルッと言いましょう。で、そこまでいくと、あ、ピーター・マクブリーンの話は、これが、良ければ、阿波さん、ぜひ、ね。僕も好きですけど。これは、ソフトウェア職人かたぎっていう本も、多分、まあ、帰ってこない本になると思うんですけど。帰ってくるといいですね。ビッグネームだ。この本自体は、なので、類書っていう意味だと、いろいろ類書は出ては、情熱プログラマーの中で、いわゆるこれに脈々とその類する本体についてるんだけど、その、なんていうかな、プログラマーとしてどうあるべきかっていうだけじゃなくて、例えばその同僚とどう話すかとか、お客さんとどう話すかとか、信頼関係をどう作るかとか、なんかね、その実は自分磨きだけじゃなくて、その、なんていうかな、徒弟制度なんですと、どう教わるかとか、どう教えるかとか、給与の話も書いてましたね。あ、そう、意外となので、この本はとてもとても面白かったという印象がある。なので、これで元ピート・マクブリーンっていう人の名前を覚えた。まあまあちょっとやっていくと気にないけど、まあやるか。あとヒューメンインターフェースとかね、まあこの辺はデザインとかの話では、うん、物系が2つ来ましたね。じゃあ商品だけとか、はい、あとまあデザインのためのデザインとかも、これもこれが、フェデリック・ブルックスのブルックスの新しいっていうかね、新刊ですけどね。ヒューメンインターフェースは古いっていうか、そう出たのだいぶね前だけど、まあでも読まれるまあ、というぐらいで紹介 TCPIP があって C++ のドメイン特化源が3票です、まあ、データベースリファクタリングも3票ぐらいだから、やっぱなんかあんま広くは読まれてない感じですね、うん、であこれちょっと切れてますけど、あとはですね、エンタープライズコンピーターコードピーターコードもですね、カラー UML の Java モデリングって結構ないけど、あとまあもう一つですね、ストリームラインオブジェクトモデリングとかで、はいはいはい、これ違うんだ。これ人はね、人は別だったんだよ、うん。でもタイプとしてはだいぶ似ている。なんかその辺の感じですよね。カラー UML はね、あれも時代のあたばなでしたね。UML って書き方だけど、この書き方だとわからんから、その箱の振る舞いのこうパターンっていうか、役割とかに色つけよ。色つけたらわかりやすい。この、ね、結構大判のね、フルカラーのとこ、うん、好きでした。ピーターコード今何分からん、なんかギリシア語で聖書を読む、ギリシア語で聖書を読むとか何があったのかな。で、まあ、プログラミング言語 Java 4番、まあこれは1票だからいいか、うん、FDD、 あ、これも FDD FDD ってありましたね、ありましたね、この辺も、あ、これね、なんかあれでしたね、アジャイルの初期の頃っていうか、なんか需要期の頃は非常にですね、人気がありましたね、現場で。あ、確かに。だから、アジャイルマッチしそうな感じ。アジャイル始めるっていう時にこう、なんか XP とかスクラムとかがちょっとだけど、これは FDD はいい。ちゃんとしてるから、うん。なんか言葉はよく聞きました。けど、まあ、この XP 祭りで人気がある。あの、ルビーによるデザインパターン1票ですよ。ね。これは読まないよね。このタイトルだけだと読まないと思うけど、今日ちょっと興味出たんじゃないですか。ちょっと今日興味出たんじゃないですか。いや、これはでも結構ね、今日やってるような話と、僕はリンクするような一冊だと思いましたよ。そうですね。で、ここも、あ、これでアンケートだーっと見ましたね。あ、すみません、ケントベック飛ばしてたな。飛ばした。ケントベックの話。どうしましょう、今します、後でやります、じゃあ後でやりましょう、後にしましょうか、なんかまあもったいぶっても知らないですけど、じゃあ今しましょうか、どれ行きましょうか、ね、出たのはいっぱい、この2冊をずっとインプリメンテーションパターンか、はい、こんなとこですかね、そうか、で、X、じゃあちょっと向かす、
そういうプログラミングは、まあ、ポルケントベックが最初に、もう白い本はないのかな。パスはな手にないんじゃないか。あのあでも ISBN が違うんじゃないですか。まあ、分かんない。ちょっとその辺のテクニカルなところは分からないんですけど。まあ今エクストリームプログラミングのケント・ベックが書いたやつっていうところ、エクストリームプログラミング入門の第2版っていうですね。何色って言っていいのか分かんないですけど、白かった。あでも白本って言われて、第2版も白本って呼ばれてます。なるほど。のてかです、まあ、これはまあ、あの第2 XP 祭りでは第2に引き続き読めるようにしてほしいっていう。ではで、そうですね、これは読めてほしいなぁと、引き続き日本語で読めて、日本語で読めたらいいなぁというふうには僕は思いますね。あの僕は XP 大好きだから、うん、あのいきなり英語でとかだと辛いなぁっていうのと、そうですね、あとあのエクストリームプログラミングってちょうどまあこう今日の話のスコープの真ん中に入ってくるような、その2000年代の前半に、うん、あのまあ、だから20世紀の終わりにこう起爆剤となってアジャイルムーブメントみたいなのを起こして、本もこう山ほど出てですね、僕も全部買ったんですけど、この当時のやつね、この辺今日、まあ、あれすごいな、アジャイルの XP の方だけ出しますか。おあこれもなんか長いすごい話しらすとこれ長いですけど、まあ、多分これ全部ですよね。あとね、見覚えないの。うん、そんな感じで、うん、で、うん、多分ウェブ開発終わってテスターとか出てないから、多分こんな、あ、そうだね。うん、このは出てない。されなかった。うん、からなんかこんな感じで、ここに初版の白本があって、そうそうそう。っていうので、1,2,3,4,5,6,7,8、まだ9冊、10冊ぐらい出てるんですけど。うん、まあもうこう、今ですね、アジャイルのこと勉強しようと思った時に、多分これもう日本語じゃなくてもいいというか、だいぶしんどいですよね。そのおすすめ具合が結構大変かな。つまり、この辺が戦ってたものはもう今はまた別の。だし、ここから学ばなくても、ここから始めなくてもいいんじゃないかなと思うんですよ、これからアジャイルとか。アジャイルに関しては、もっと良い本が他にも、もう今では。そうですね、日本語でも、うん、アジャイルサムライとか、一冊まず読もうみたいなのだと、ね、まあ、そういうのがあったりする。まあ、もうちょっと分厚めのだと、アートバジャイルデループメントとか、オライリーさんのやつとか、まあ、包括的にこう、パッと勉強しようと思う。この頃でも、いろんなのがどんどん出てきてた頃なので、だから実行計画導入編、プログラミングアドベンチャー実践検証編、適応編、会議編、ウェブ開発編、もう無理だろうな。だから生々しい本っていうか、その XP って考えが出てきて、でそれがどうパブリッシュされてっていうのは、なんかなのでこの頃っていうのはどっちかっていうと本当に海外からの考えを翻訳書で知るみたいな、知るとかも取り入れていく、取り入れていく時期だし、うん、なんか彼らもいろんなのとこう戦ってるわけですよ、ね、ちゃんと戦いみたいな、ね、検証編とか、これなんかこれあれですね、これ論文を集めてて、だからなんていうんですかね、その現場で勝手にやってるだけ、それ効果あんのみたいな話とかに対して、ちょこいろんな論文とかデータとか集めたやつが、うん、持ってるのとか、なぜみたいな、何と戦ってるのかみたいな感じのところが、そういう意味だとこの XP シリーズってやつは、なんていうか役目を終えたと、大体覚えてたんですか。これ和田さん、ほら和田さんいつもなんか昔よく一緒にやってた子、こう XP とアジャイルのことなんかどれ一冊読んだらいいですかって言って、和田さんいつもこの会議、ほら黒いなんか表紙が黒いのやばそうですよ、ね。会議編は会議編が僕は大好きだったのは、これ著者って実はさっきのソフトウェア職人かたぎのピート・マクブリンって人で、もともとアジャイルの人じゃないし、多分今もアジャイルの人ではないんだけど、そのなんかこう怪しく見える XP ってやつがに対して会議の目を向けて、だけどなんでうまくいくのかっていうのを外部の視点から
っと近くて懐疑的な視点から、あのなので こっちの方っていうのはエヴァンジェリストたちが自分たちがやってることを頑張って伝えていくっていうスタイルなんだけど、これはどっちかっていうとやや冷めた第三者がなんであいつらがうまくいってるのかちょっと調べてみようみたいな感じの、角度で書かれていて、だからすごい好きだったんですね。その意味だと、うん、あのなんか社に構えてるんだけど結果的にはいい、あの良い感じで収まるみたいな結果的になぜじゃあうまくいってるのかっていうところっていうのと、まあそのソフトウェア職人かたぎの書き手でもあるから、それがすごく良いバランスに落ちてていいなという本だったけど、まあなのでこれが戦ってた背景も多分今ではもういらないといえばいらないんじゃないかなという感じです。そうですね。だから XP ってなんでいいものって言われるけど、どうの本当のところどうなのみたいなのと戦ってた頃だから、今はもうもっと全然別の重要なされ方してますね。僕はそのその他だとかかな、実行計画っていう2冊目で、あこれはケント・ベックとファウラーが書いた初期の頃のやつなんですけど、そのエクストリームプログラミングとそのアジャイル開発のやり方について、これはだから2版なんですけど、初版のやつはなんかね、いいこといっぱい書いてあるんだけど、どうしていいかどうしていいかよく分かんないから、どうやんのみたいな、明日からこれどうしたらいいのっていうので、だいぶ、まあ、あれですね、いわゆるスピリチュアルな本だったんですけど、これではじゃあ、じゃあ計画立ててみよう、見積もりやってみようみたいなこととか、お客さんとどう付き合ったらいいかみたいなののこう手順っていうか、その具体的な進め方みたいなのが書かれていて、当時はすごく良かったんですけど、これも例えば今だと、アジャイルな見積もりと計画作りっていうことがあるんですけど、実行の計画の立て方はもうそっちに大体アップデートされてるから、まあ、まあまあなくても困らないかなと思うんですけど、脇道が長くなりましたが、これはあの結局さ、もともとそのケント・ベックのエクセンプログラミング入門のその2版は、じゃあそのアジャイルエクストリームプログラミングについてケント・ベックが何をどう考えているのみたいなことをあの書いている本なので、まあ、それはその この後も、そうあ今後もですね、あの戦争の話で0年代はあのユニファイドプロセスとかいわゆるアジャイルがこう開発プロセスの世界をこう台無しにしていく10年間だったと思ってて、あの多分もう これからその大体アジャイル的なものが中心になっていくと思うんですね。思うというかその力はどうしても強くなっていくと思うんです。みんなだから他のプロセス系のやつはそのアジャイルに対してどういう距離を取っていくかっていう、あのアンブラーのディシプリンドアジャイルなんとかみたいなのってやつ、あの新しい、あれもだから要は今までの UP とかの辺のやつをいわゆる今 あのコンティニアスデリバリーでアジャイルな世界にどうちゃんとやっていくかみたいな形だと思う。もう、まあ、もうみんな無視、完全に無視できなくなって、軸足が変わったっていうか、昔はだからその例えばユニファイドプロセスに対してアジャイルプロセスというのはどういう立ち位置でどういう力があってみたいな話だったんだけど、それがあったから仮想的がどっちかというとアジャイルの方になったみたいな、アジャイルの方を狙われるような感じになっちゃってるから、まあじゃあその中でこいつだけ生き残る、あの他のつまり、あの戦っていた本たちはまたその戦いが変わった、どっちかというとだから韓国側になったんであれば、じゃあこの本だけ、そもそもなんだっけとか、何したかったんやったっけみたいなものを残していくなら、これ一冊ならこれしかないんじゃないかなと思いますよ。だいぶ出ましたもんね、だからね、2000年代前半とかって、あっちのほら、セグニチャーじゃなくてさ、アリスター・コバーンの本とか、アジャイル関係の本とか、いわゆるなんだっけ、アジャイル宣言にサインをした人たちって、だいたい本も書いてたり、自分の名前で方法論作ったりとかしてるじゃないか、うん、であの辺がいろいろ出てきて、だから、本も惜しい一冊ですね。自分、ハリス・スミスってね、適応型ソフトウェア開発に提唱した人が、そのアジャイルソフトウェア開発の、あのエコシステムってどうなってるのっていうの、これね、これをタイトルに反して、これインタビューの本なんですよ。いろんな、なんか、重鎮にこう。ハイスミスが他の人にインタビューしてんだよね、いろいろ。うん、いろいろインタビューしてて、分厚いけど結構いい本なんですけど、まあちょっとね、ああ、そうか、だからどんな方法論があって、どういう人たちがやってみたいなのを、スクラム、DSDM、クリスタル、FDD、LD とか、多分いいんじゃないかな。リンディブルね、インデベロッペント、XP、ASD ってお前じゃんみたいな感じなのかもしれないんですけど、まあ、そういろんな方法論とかの人たちにインタビューした本、あれ、まあ、あとはアリスタ、あ、コーバーってシグネチャーの人なんだっけ、
じゃないかもしれない。今のがシグネチャーシーズンみたいな。シグネチャー、この後はアジャイル宣言した人は発揮したんだっけ。入ってんだよ、ね、ああ、確かしててほしいですね。してなくてもいい。まあまあ、本当にこの辺はただ、この辺もこういう人たちがその、なんていうの、その光が当たった時代だったっていうか、いい話じゃないですか。うん、だけど、これらがだから役目を超えて、一冊じゃあ、アジャイルって何だったのかみたいなのとして、この辺にあるやつだと、これぐらいはせめて一冊は残ってほしいみたいな。残ってほしいですね。あと何考えてたのかっていうのね。あとそう、エクストリームプログラミングの、まあ、これは個人的にやっぱ受け入れられ方のですね、気に食わない部分みたいなのがあってですね、うん、その技術的プラクティスをやるのが XP ですみたいな、そういう話じゃないんですよみたいなのをケントベカ何を考えてですね、ソフトウェア開発と向き合ってるのかっていうことをこう書いてあるから、なんかこの先も日本語で読まれるといいなと思って、うん、思ってます。まあまあやめてきましょう。やめてきましょう。で、あとまだがその TDD by example とか、TDD by example もこれ自体はやっぱり読まれてほしいじゃないですか。あの、うん、翻訳のタイトルはデスト駆動開発入門ですけども、入門なんかコンピューター書のあれじゃないですか、なんとか入門、なんとか入門と入門なんとか問題っていうのがあって、なんかとりあえずつけたみたいなのもあるけど、だからこれはだから結構ね、門の入り方が大変なのと、まあ現状のやつがやっぱ現状のタイトル、まあ、ちゃんと真ん中に書いてくれてるからいいんですけど、こうテストドリブンデベロッペとバイエグザンプルっていうアプローチがこうすごくいいと思うんですよ。大和さんとして本の中身について、中身なので、これは僕がひたすら各地でいろいろ押し続けてる本だからなんか難しいんだけど、でも、この本自体はそのテスト駆動開発ってそのなんかテストを書くんでしょみたいな、うん、そうだし、さっきのアジャイルと一緒でこうテストを書くこととかテスト駆動って言葉がもうすごく広がってるじゃないですか。でそれでこうこれをっていうところなので、テスト駆動開発っていうとどうしてもその最初の T に光が当たっちゃって、そのテストを書くっていうところばっかりみんな気にしてテストの書き方とかそういう話になるんだけど、どっちかというと TDD で大事なのって2番目の D でドリブン、テストに駆動されるっていうドリブンだけど、駆動されるっていうのはどういうことっていうのを最初にやるには体験してみるしかないっていう説明があって、だからバイエグザンプルで、これってなんとか最初いきなり一番この本の3部構成になってて、第1部ってただひたすらコードがテストによって進化していく様っていうのを追体験するっていう構造になってて、じゃないと最初門をくぐれないっていうところがあるんですよね。なのでそれをなんていうかな、追体験するにはこの本っていうのを借用していくしかないっていう側面があって、だからそれが失われちゃうのはやっぱり痛いなって思うところと、第3章のところはテスト駆動開発をパターンとして記述してるのね。だからケント・ベイカーパターンの人だから、うん、なのでそのテスト駆動開発っていうのはどういうもので、でどういうつながり方をしているのか、テスト駆動開発の語彙とか、問題意識とかはどういうパターンランゲージになっているのかっていうのを書いてある本だったりするので、うん、味わい深いです、うん、だしまあ当たり前ですけど、その普通の英語のその界隈でのテスト駆動開発についてっていうトピックとか章とかだと、まあ、大体その詳しくはとかもっと知りたい人はこれを読み、TDD by example 読みましょうっていう形にもなっているので、まあ、学び始めの人とか英語その上手じゃない人とかも、うん、まあ、やっぱここでその鉄則とかその心を知ってほしいっていうのはあります。だから内容が古びてないっていうか、まあ、だからその鉄則開発のすごく根源のところに絞って書いてあるから、その技術的にあんまり古びないっていう強みがあって、だからまあ生き残ってもいいんじゃないかなと思ってます。だいぶ引き目だけど思ってるなって、まあ、このままさ API とかで Java のコードとかで JIT が3だとかそういうとこあるんだけど、そこはどっちかというとサマスな点かなと思ってて、あとは原書が英語が難しいから日本語で読めてほしいなって思って。そうですね、でもこれちょっとね日本語も読めない部分があって、いやでもやっぱ難しいと思うんですよ、うん、元のやつがケントベックが、そのさっきの XP のここ2冊が最後の2冊というか、こうエクストリームプログラミング入門の時に、うん、シンシアアンドレス協力って書いてあるのは奥さんなんですけど、が教授になったんですね。文章を書いたりその編集とかそういうの、いや執筆入こう夫婦で
なんか一緒にやるようになったんですよね。でなんかね、読みやすい。だいぶマシだな。なんか、だから英語上手な人にはいいんですよ。英語上手な人には分かるかもしれない。僕らそんなにこう頑張って現状英語の本読んでる人には、なんか、おぉみたいな、なんか話のつながり難しかったりするんですけど、だいぶ読みやすいですよね。なんか、訳文も僕はそんなに悪くないと思ってます。こっちは、これはこっちはそんなに悪くない。ちゃんと読めるな。実装パターンもその後に出たやつだから、うん、そこまでなんか何言ってるかさっぱりわからんみたいな部分はあんまりないので、うん、これもまあ残ってくれるなら残ってくれればいいなと。だって TDD バイクサンプルは結構大変辛いところがあって、説明あのコードと説明っていうのが交互に来るじゃないですか。だからそこの流れがガタガタガタってなっちゃうとこがあって、あの例えば若い子たちとかこれから学ぶ人たちにやってもらったことがあるんですけど、みんな結構詰まっちゃうんですよね。その読み進めるときに意味がわからんとか、どういうこと言ってるのかわからんっていうので詰まっちゃうっていうのがあるので、ここはちょっとなんかもし残すならこういい、うん、ね、文章を日本語でちゃんと読める、だからちゃんと読める、で外人横にその原文でビャーって読むんだから、日本語で読めるんだったらこうちゃんとなんか読みやすくなったりするといいですね。いいですね。あのまた出るな、まあ、人気はあるからなんかうまいことやってもらえるといいですね。あ、そうか、で、あ、そう、でさ、あ、なんか今それを言ってください。これ、これ、多分帰ってこなくなっちゃうんじゃないですかね。あの、ですね、ケント・ベックのスモールトークベストプラクティスパターンってですね、あ、本当だ、そうだ、なんかいいですよね、なんか20世紀っぽいなんかケント・ベックの、なんか冠本、なんかいいですね、ケント・ベックの、これあのいわゆる SBPP って言われている本ですね。スモールトークベストプラクティスパターンって言って、あの実は結構読まれてたりとか、あれだよね、 DHH が、あ、そうそう、これあの レイルズ作ったの DHH 先生がですね、あのオールタイムベスト5技術書みたいなのを上げた時に、なんかあれ1位だっけ、5位じゃなかったんだけど、なんかまあベスト5に入ってるんですよね。レイルズの作者がその自分の中で常に読まれる時、こう技術書5000みたいな中に実はこの本が載ってたりして、結構ね、だから、あ、勉強してるなみたいな、ね、あのオブジェクト思考、俺、分かってるよ感がね、伝わってきますよね。まあでも、やっぱすごくいいですよ、SBP っていう。これは、これか、店のやつで、あ、いや、いいですよ、僕が持ってきたやつではあるので、で、SBPP もね、ここでも上がってこないし、あんまりね、スモールトークだから、なかなか難しそうです。スモールトークね、いろんなとこで、今、ほら、スクラッチとかそういうのでやられてたりするんだけど、こうなるとあんまり読んでもらえない感じなんですかね。あとコードがあれかもしれないです。ここはでも僕ね、こう持ってきてピラピラってやってたのに、こういいこと書いてあってですね、線引いてあってですね、線引いてあるんですよ。ここはね、スモールトーク、こうコーディングの仮想再定義する時代がやってきたと思いますって書いてある。かわいいですよ。でコーディングとは何かとか、コーディングは分析や設計の悲しい奴隷ではありませんって考えてて、アイデアをどう実現していくかっていうのが大事やっていうのがあってですね、で責務がどこにあるか常に正しく判断するのは難しいのやみたいなことが書いてある。でこういうコードを書いてみて、あ、でも行動はそうするように言ってるみたいですよ、やってみましょうみたいなことみたいなことが書いてあって、だからそのオブジェクト思考で、あのそれこそゼロ年代っていうか、さっきここ言ってるようなピアさんの本がたくさん出てたけど、この戦争の時代、そのさっき言ったその OOA とか OOD とか OP とかあったわけですか、こういろんな OO シリーズが、アナリシスとか設計とかあったけど、結局多分みんな死んでしまうで、みんないなくなって、なんかオブジェクト思考でこう分析する、設計するみたいなのがあったら、結局ほらプログラミングがウープが残って、もともとそうなんだから、まあそうなんですけど、そういう力強さがありますね、うん、だからないや、だからないや、ダメだだからないやって話なんですけど、で、あ、これなんかね、で、いい本だからっていうわけじゃないんですけど、ちょっとね、僕もあんまりちゃんと追っかけれてないんですけど、あの、ね、JCC とか言ってもあれなのかな、 Ruby のコミュニティの方の人たちが、あのこれ Ruby で Ruby 版書こうみたいな話をなんかね、ポッドキャストとかでしてたような、でも英語あんま得意じゃないから分かんないんですけど、書くとかやるとかなとか言ってたような気がするんですけど、まあその後どうなったのかは今は知らないですけど、
まあ、もしそういう形ででもこう伝わっていくんですけど、だから名前つけるとかこうメソッド小さくするとか、うん、あとはそのやり取りとかね、結構いい。この SBPP を Java でリライトして、うん、今度も、リライトしたみたいなのが実装パターンになってて、味わいはちょっと違うんだけど、その意味だと、まあでも2冊まとめて絶版になってしまうので、すごくプログラミングのイディオムに対して、やっぱり名前をつけてパターンにしてるんですよね。だからコレクション集合をどう扱おうかとか、繰り返しどう扱おうかとか、クラスをどう扱おうかみたいな、だいぶ小さいレベルでの設計判断に、うん、なんでっていう理由付けをして、ローカル変数の名前どうするか、そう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 、なんか、ね、名前付けインテンションでリーディングネームとかそのような感じ、うんうん、だからその意図を示す名前を付けましょうとか、なぜこっちの名前よりこっちの名前がいいのかとか、成分変更の局所化の原則とか、そういったすごい小さい小さいプログラミングの設計判断の、に対して名前を付けて、でなぜ何をやってるっていう意味だとすごい、まあだからあれですね、その自分じゃなくて、まあ自分も、まあ、未来の自分もそうですけど、まあ、人にとってこう読みやすいコードっていうのはどういうものなのかっていうことをこうあれですよね、こう自分でなんかコードを書きながらこう思ってることを書き留めながら書いたみたいなことを言ってたような気がしますね。で、まあ、この辺も読まれて読まれてもらえるといいですよね。まとめてどっか行かないといいですね。はい、はい、じゃあっていうので、これでリストを並べて、あ、これもね、結局やってしまってですね、もう9時10分です、はい、9時10分で、次行きます。じゃあこのまま行きますか、はい、で、ここまで現状と、まあ、0年代の、まあまあ、若干踏み抜いた感じ、僕らの学びについて話をしておるわけですけれども、これからの話、まあこれからとか、あとまあだからそのこのどうだったんだっけで言うと、まあ、残るのかな、ね、話しようかな、なんか、なんですかね、これからも生まれていくような話の、うん、なんか傾向っていうか、ジャンルっていうか、どういうのが多かったかっていう、その和田さんと話をしてた中で出てきたのが、まあ、アジャイルの話ちょっと長めにやってる、うん、アジャイルとか、あと UML ですよね、うん、それから、まあ、デザインパターンの話がいくつか出てきたんですけど、まあ、デザインパターンってどっちかっていうと、その、とっかかりというか、入り口で、もう少し言うと、そのオブジェクト思考、設計の考え方みたいなのがその多かったのかなと思ってて、でそういうのの中でこれからも読まれていくような話、本の話で言うと案外ないですよね。それただたくさんの中でやっぱりそのトップのなんか多分大丈夫じゃないかっていうようなところが中心になっちゃうんですかね。うん、まあ、この分だけ特殊なんだけど、オブジェクト思考のところとか、うん、エフェクティブ Java とか、うん、あとリファクタリングとか、うん、どっちかっていうと、なんていうかな、まあ、やっぱり時代背景からある程度独立してるっていうか、そのプログラミングの中で大事にしているところとか、設計判断のところとか、例えばだから、10年前の本であっても、今日読んでもその学びがあるだけじゃなくて、明日から書くコードにそのまま設計判断が活かせるっていう側面があったりする本がやっぱり売れてるし、やっぱり生き残るんじゃないかなと思ってて、何かと戦ってた本っていうのはやっぱりその何かが、いなくなると同時にやっぱり失われていくなっていうのは今回リストを見てて思ったんですかね。うん、そうですね。で僕らはこう一緒に戦ってた頃だから、なんかそこにいろいろ思い入れだったり、なんかそこから学んだことっていうのがたくさんあるけど、これからこういうオブジェクト思考とかアジャイルとかを学ぼうっていう人が、まあ、同じことをもう一回たどるかっていうとちょっと難しそうなところは、そこまでいくとなんか、なんていうのか、本読むみたいな老害っぽい話になるから、ね、お前この本読んでないのかみたいな話になると、あんまりそれは良くない気もしますよね。だからその学びの追体験っていうより、だから今はどう学ぶかとか、例えば、なんていうのかな、その今、昔は例えばプログラミングの書き方とかも含めた情報を翻訳書、つまりタイムラグのある状態で海外から、もらってきて読んで学んでっていう時代だったわけなんで、今ってだってプログラミングの書き方とか翻訳書から学ぶわけじゃないでしょうか。ないですね。
ドットインストールとか、うん、例えばあるし、うん、例えば GitHub のアクティビティを見て、まあ、そこから学ぶのもあるし、うん、あのなんとかな学び方とか最新情報の得方とかももうだいぶ変わってきていて、その意味だとその本からしか学べないっていう時代はだいぶ終わったんじゃないかなと思っているからこそ、だから生き残るのはなんていうのかな、オーソリティになる、うん、そのそもそもそれは何だったのかっていう原点を示せる本はやっぱり一つはいけないかもしれない。だからリファクタリングってそもそもどんなこと何なのっていう本をそのズバリ示せる本はだけは生き残るけど、うん、じゃあそのリファクタリングをその実際に手元でどうやるのかとか、そういったそのなんていうかな鮮度の必要な情報っていうのはもうあのどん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 ウェブとか実際にコードを書く人たちの情報発信を見る頻度とか、あの鮮度の方がずっと高いから、その辺は終わったんじゃないかなっていうのは個人的な考えですかね。じゃあなんかその今ね学び方の話が出たから、まあ今どきっぽいところ、まあこの辺のこういうふうにして学んできましたねという話がありましたけど、まだあ一個だけ、そうですね、そういう意味だと、そのリストとかを眺めてて、うん、気になったのがあの UML、 あのまあ こんな話も出ましたけど、うん、こう、まあ、ちょっと今時の話をする前に最後にちょっと解雇中的なやつを最後に一発で言うとUML はいらないんですかね。なんかどうなんでしょうね、これから UML は生き残るのか問題。 UML は例えばそうです、ね、デザインパターンとか、まあ、そのオブジェクト思考設計のことってあの何ですかね、私の近いところでそのレイルズ界隈っていう界隈があってですね、そういうところだとあの結構今そのオブジェクト、さっきもあの言いましたけど SPPP その、うん、Ruby 版で書き直そうと、まあ、デザインパターン Ruby とかもありますけど、うん、その Ruby 使ってそのオブジェクト思考のプログラミングってどうするのがいいんだろうみたいな話がこう結構最近、うん、まあ、ここ何年かぐらいは盛り上がってたりするんですね、うん、なので、まあ、そうなるとそういうことについて書いてあるようなこう原点的な部分とかは、うん、まあ、あでもパッと見ると出てこないですね。まあ、オブジェクト思考の心とかなのか、まあ、その設計とかの話は結構これからも、うん、なんですか、学ぶ対象になるのかなと。設計の話、うん、UML のノーテーションですね、どう書くっていうのは、まあ、僕らの頃はすごく一生懸命こうあの矢印の種類とかこう、うん、暗記した時代だったんですけど、黒ひし形、黒ひし形のひし形と白のひし形とみたいな、ひし形の中塗るか塗らないかでこうメーリングリストで揉めるみたいなそういうライフサイクルがね、同じかそうじゃないかなみたいな話で結構なんか注目されてたところだし、そのオブジェクト思考設計の表現の仕方っていう意味だと、まあ、いろんな気泡の戦争が終わってこれやっていうふうになったけど、なんかあんま盛り上がらそれすらも生き残るが怪しい感がややあるみたいな。うん、だから今の若者はあんま書かないですよ、UML、うん、なんか GML ってケント・ベックが昔提唱してた、そのユニファイドのギャラクティカ・モデリング・ランゲージがあって、その要素がすごく簡単なんだとか、丸、四角、矢印、これで書けばいいみたいな、これ誰でも分かる、地球人じゃなくても分かるからギャラクティカだみたいなことをなんか言ってたんですけど、なんかみんな GML は書いてるけど、ホワイトボードとかにこうやってとかって書くんだけど、なんかここ点線にするかとか、それこそホワイトボードまで昔はこう黒く塗る塗らないとかで揉めてたわけですよ。なんか平和な時代でしたね。それはなくなっちゃうのか、いるのかいらんのかみたいなのが、なくなっちゃうというと、あと設計の向きの話があって、昔はだから図を書いてそのコード書くみたいな流れがあったから図を書くことに意義があったんだけど、今ってそうじゃないから、じゃあ図はその回転の中のどこに入るのかって話がどうしても出てきちゃうと、でもそのなんていうかコードしかないっていうと、その俯瞰の視点が得られないから、俺たちのコアモデルって何なんだっけっていうと、みんな頭の中にあるんだけど、一人一人は実はちょっと違うみたいな感じになっちゃうから、そのコアのモデル、ドメインモデルって言われるものでもいいですけど、そういうものを共有するぐらいの図はあってもいいんじゃないかなってのは今でも言えるとは思うんですけどね。ただそれの読み書きに関して、読み書きのそのなんていうのかな、読み書きの細かいところはだいぶ失われてるし、まあ失われてるんじゃないかなっていうのが正直なところかなと思います。
あれありませんでしたか。ああ、その辺とか、こうグラディブーチとか、こうランボー、ヤコブソンとか、こう、はい、これユーザーガイドです。ユーザー、有名でユーザーの皆さん、こう分厚いユーザーこれがいい。あと、あまあだからこれとかはもういい、別に入門統一プロセス統一されなかった、まあさしたけど勝てなかった入門、有名あれ有名な入門は今だとあれなんですかね、出版社違うけど、出版社さんからファウラーのディスティルドがあるんですか。あ、うん、出てますね。やっぱあれが一冊目なのかなとは思ってて、じゃあこの辺が失われてるんで、ヘンドルスコットって書き手はすごく力のある書き手で、何が力があるかって本を薄くする力があるんですよ。だからユニファイドプロセスをこの厚さで説明されてそんなできるわけないでしょって思うんだけど、ヘンドルスコットはできるし、これだから UML、 これユーザー向けでこれだからねこれがで、だから結構こういうことできる書き手って価値があって、でヘンドルスコットってその辺がすごい上手いんだけど、まあ、まとめて失われるなっていうところがあって、だからなんとかな、1冊目とかこれでっていうのを、あの渡せる本っていう意味だといい本だったんだけど、その地盤自体がほとんど落ちる結果、ヘンドルスコットの才能に失われるなっていう感じはちょっとあるなと思って、面目なくなって、そうスコット・アンブラーが800ページで書くところをヘンドルスコットは200ページで書くみたいなはかどる感じだけど、まあこの後も読まれていくのかっていうと、なんかちょっとここはなんか自分の肌感覚としては、現場の肌感覚としてはもう、なんかね、UMLはあんまり実感ないなぁっていうのはありますね。あとは、そうですか、今どきっぽい話を出ましたけど、なんかやっぱり今、そうですね、コード学び方はやっぱりインターネットすごいし、まああとそうですね、やっぱ翻訳技術とか歪んだなんか愛情の世界というか、僕は僕のなんだなっていうのはちょっと変な世界なので、まあね、翻訳なきゃ現状読めへんじゃんっていう、現状読めば、まあ、いいお派になっていくんですかね。だと現状の読み方も、なんていうかな、その最近はだから現状の読み方も PDF とか EPUB で読むって読み方になってきて、昔ってなんていうか現状自体もネット上で買えないから、ヤエスブックセンターに行って買ったりとか、ヤク堂に行ってその買ったりみたいな感じで、洋書にその本屋で出会ってパラパラめくってみたら面白そうじゃんって買ったら、そのうち読み終わらないうちに翻訳書が出てくるみたいな、そんな感じのターンだったんだけど、その洋書売り場っていうのはやっぱりどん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 狭くなってて、そのなんていうかな、その洋書に対する出会い方っていうのはまあここ5年ぐらいでだいぶ変わったのっていうより、だいぶ売り場が狭くなったなって。どっかにまだありますよ、ね、うん、そう、あるあそこがあそこにあるのは珍しいぐらいの、八重洲とかもないないですね、ボコッとなくしちゃったところとか、なんか10分の1ぐらいになっちゃって、なんか定番の教科書しかありませんみたいなあったりすると、もうそういう出会い方はないなっていうのがすごくある。だからどっちかというと買い方というと、クラブプログとかプライリーから、なんかペイパルで買うとバーッとダウンロードできてみたいな感じの読み方になってるから、だいぶ読み方も現象読めの現象読めの読み方もだいぶ変わったし、その後ワンクリックで読めるようになったといえば読めるようになったっていう、うん、そうですよね、とか、うん、このなっちゃうのしゃない部分もあるかな、うん、あとは技術的に鮮度の高い情報とか質の高い情報ってやつは、日本の書き手が書ける時代にもなってるから、例えばほら批評のあの何度か支えてるやつね。はあれ一冊も翻訳書はないわけでしょ。全部日本人の書き手が、あのなんか一つリファレンスとなる本を出してるわけだから、その意味だとその翻訳書一辺倒で、その翻訳書がそのオーソリティであって単一の情報であるっていうのはだいぶなんていうのかな、変わってきたのかな。ああ、そうか、だからあとはその書き下ろしだと、そのね、今だとその技術評論者さんとかが頑張ってるようなやつとかもあるし、あとはあれか、あの電子書籍とかでね、達人出版会っていうところからですね、いろいろ出てたりとかもするからね、技術的な情報の食べ方っていうのだけだと、まあ、だいぶ、なんですか、僕らこう黄昏ゆく、結局いっぱい話しましたけど、
振る感じになっちゃうんですかね。だから技術書に鮮度、情報鮮度を求める時代っていうのはだいぶ終わったんじゃないですか。なんか翻訳書に情報鮮度を求める時代は終わったんじゃないかなっていうのが正直なところですかね。鮮度を求めんだったら日本人の感じも変わるし、だからこそ翻訳されるのはどっちかっていうと、本当に本質をついたものっていうか原点とかオーソリティであるとかそういった本になってるんじゃないかなっていうのが翻訳の世界かなと思います。だから限られてきちゃう部分もある、うん、ありますよね。あとまだその考え方とかを教科書っぽいのを見ると、そのアジャイとかオブジェクト思考とかその考え方とかをこう本を書いてこう読み問うような、うん、なんですかね、あ時代っていうのが考え方をで、うん、本でまたファウラーの本とかそうですね、リファクタリングとかもそうだし、まあ鉄則道開発とかもそうなんですけど、うん、その本によってそのいろんな新しい考え方とかやり方っていうのが広がっていくから、うん、それをこうこれから始めようと思ったらそういう本をまあ原点とか、うん、リファクタリングとか TDD by example とかはすごく象徴的だと思うんですけど、うん、それを食べることで入っていけるっていうのがあったんですけど、まあ、最近あれです、森田はじめさんっていう人は、うん、ブログに最近のおっさんたちっていうエントリーがあって、うん、エリック・エヴァンスとかマーティン・ファウラー、エリック・エヴァンス、ケント・ベック、ボブ・マーティン、マイケル・ペザスとかその辺のいわゆるおっさんたちって言ってるのはいわゆるこの辺0年代本を書いて引っ張ってきた人たちが最近何やってんのみたいなのエントリーがあって、なんかそこの中に書いてたフレーズですごく印象に残っているのがその今たまをまさにその0年代より後っていうのはその考え方っていうのを表現するメディアが書籍ではなくなって、考え方の表現ではその高度になってる。例えばそのルビオレールズとか、うん、オピニオネイティッドみたいな、だからあれがだからオピニオンだったわけ、だから、うん、どう考えてるとかこういうのが良いと思うっていうのを本ではなくて行動によって示す、またその実装によって示す。だからノーエスケールドもそうですね、ある意味だから。そうですね、ノーエスケールドの本が先に出たわけじゃないですよね。ノーエスケールドってこう本当は何とかがあっていってそのムーブメントになるのは本が出たからじゃなくて、で今まとめあれだよ、だってファウラーの最初の本ノーエスケールド、ああ、そっか、いろいろ来たら、まとめといた、まとめといた。まあ、DSL もそうですよね。だから考え方としては、その Ruby とか、あの辺でのこう界隈でも実践があって、で、本が後追いになるとか、まとめ、ですね、まとめサイトじゃないけど、まとめの本みたいな感じになってるから、なんかまあ、こう、時代、感は感じますよね。時間が変わったって話ですね。引っ張るその情報とかその考え、情報って言ったらその考え思想といった方がいいですよね。そのソフトウェア開発とソフトウェアに対する考え方の食べ方として、それをピアソンさんがずっと今日話したようなラインナップのところってまさにその本とかが思想の表現で、それをこうどう広げていくかって言ってたのが、だからその時代が終わりつつあるというか終わってきてる中で、まあこういうですね、ショックが起きるのもなんか、うん、回り回って起こるべくして、なんかしゃあないのかなみたいな感じはちょっと感じてます。なんかまああとこれからっていう意味だと、その書き下ろしとかはね、いろいろ勉強するっていう意味だと、うん、日本語での勉強、まあだからまあ根っこの通りはその翻訳書は元の英語の本があるから、まあ元の本読めばいい。翻訳がなければ現地を読めばいいじゃないっていうのがあるんだけど、まあそれだけだと読む、ね、たくさん読めない人もいるので、うん、まあとかなんですかね。それこそ、僕はそうだったの、最初、今はだから違うんですかね。最初から英語のなんかソフトウェアの情報って英語の本で読むんだっていうのがあって、それをこうそうやって読む読み方で最初はなかったので、まあ、日本語の本を読んで翻訳の本だっていうことを知って、元の本があるっていうことを知って、翻訳が分かりにくいだから元の本を読めばいいとか、あるいはそのもう出た現地を最初から英語の本を読むっていうふうにだんだんなってったんですけど、今はもう違うんですかね、最初からバーンと読むとか、そういうのだと、あとは世に問う考え方を世に問う媒体がその本ではなくて行動になったわけだから、その意味だと日本人アクセスしやすいんですよね。
なんていうか、その英語じゃなくてもいいから、うん、あの結局俺らの美術書の読み方もそのなんか文字ばっかりだと辛くて、うん、そのずっとコードがあるとなんとか読めるみたいな読み方でやってたわけ、うん、だから その意味だとその、考え方とかに触れる読み問うというものに触れるだけじゃなくて手元で動かすことによってその考え方にあの触れたりとかいう意味だと学び自体は鮮度は上がってんじゃないかなとか、状況は良くなってんじゃないかなっていうのは個人的には思ってたりしますけどね、うん、最近の学びに関しては、ね、だからもうこれからそのなんかこうピアソンさんこの件もあるけど、まあ、他のっていうか他のここの後どういう風になっていくかっていうのなかなか戦いは厳しそうな印象は技術書翻訳あの技術書の翻訳っていうのだと、うん、その今言ったみたいな、なんか何でもかんでももう多分翻訳されるわけでも訳せば売れるみたいな話でもあるし、あそう全然ね、あの片っ端から訳する時代にもないし、うん、片っ端から訳して訳されたことでその存在を知るみたいな機会とかも減っていくのかもしれないです。まあ、まあ、なんか、うん、ピアスもなくても我々にはこう省エイ社とかオウム社とかアスキーさんとかもいるから、まあ出してると、あそうかユブイさんっていう人がですね、サミナラピアソンみたいなエントリーを書いてて、でまあなくなっちゃうのは寂しいけど、で今日飛ばしましたけど、ユブイさんって方は C++ にすごい非常に詳しい方なので、 C++ の本があの読めなくなると寂しいなっていうふうに書いてあったんですけど、でまあで亡くなってどう困るかっていうのを冷静に考えると、まあ、最近のいい本とか読まれた方がいい本っていうのは、まあ、初演者なり読む者なりお笑いになりから、うん、まあ、出てるから、うん、まあ、これからっていうところで言えばまあいいんじゃないみたいなことが、ありがとうピアソンみたいな、うん、ありがとう今まで技術書ありがとうみたいな感じになってて、まあ、そういうトーンはまあ否定できないかなっていうところはありますね。まあ、あとそうか、だからこれからそうですね。それだとどういう本をが訳されていくかとか、つまり、何でも訳しゃいいって時代ではなくなったわけだから、じゃあ、うん、その後で訳されるべき本とか、どういう本を、例えば、なんていうか、角谷さんが進めてほしいって言われたら、どういう本を進めていくかって、ポリシーみたいなやつとか、あー、そうですね。この人は書いたかみたいな時代ではないわけ。うん、なんかそういう時代は、なかなか、なんかないですよね。で、僕はなんか手がけるときやっぱり考え方、その今出たような考え方とかを伝えていくような本を選ぶ、あ、私はもう何冊か翻訳携わってたりするんですけど、そういうときはなんか考え方を伝えれるかどうかっていうのは一つ判断基準にしてて、というのはあの、まあ、英語もっと上手になればいいと思ってても結構上手じゃない人いっぱいいると思うんですよ、僕以外にも、うん、いっぱい上手な人より上手じゃない人はまだ多いと思ってて、あ、だからね、このあと10年とか15年経ったらどうなるか分かんないんですけど、うん、まあここ5年ぐらいのスパンだとまだそんなに英語上手じゃない人もたくさんいると思うので、あの考え方の本英語で読んでると難しいんですよね、あの、うん、英語で読んだやつをこう日本語でこうどういうことなのかっていうのを考えるみたいな、うん、やっぱりどうしても時間もかかっちゃうので、まあ、そういうのは日本語で読めた方がいいと思うし、あと、まあ、初学者とかこれから学ぶ人であれば、まあ、最初の取っかかりとして自分もそうだったので、取っかかりとしてはその自分日本たまたまその日本ではその日本語 その翻訳して買ってもらえるっていうマーケットがあるから、まあ、そこはちゃんとあるうちはそこでこう取っかかりを掴んでもらって、できれば僕もそうだったんですけども いつかね、こう現状とかに、うん、とか元情報とかにたどり着いていってもらえるといいなっていうふうには思います。そういうだとね、あの、ハウの本じゃなくて、ホワイの本みたいな感じになったりと、考え方の本を訳していきたいっていう、はい、とかの方が、なんかいい結果になるんじゃないですか、うん、あの、あとはまあ、個人的にはもうやるからにはこう長くいきたいみたいな、あ、そう、状況と戦ってるやつ、売れなくなるから。それがだからこの10年ぐらいの学びかもしれないですね。なんかバンとあるとその何かと戦ってた本はそのなんか時代性を加味しないと読めないから、やっぱりある程度失われてる。だから書き下ろす分には全然構わないと思ってて、その書き下ろせないから、だから書き手がどんどんそういうのは増えてくればいいと思う。翻訳っていうのでなんか翻訳の技術書っていうのにはあまり期待できない。うん、
くなっていくんじゃないかなっていう感じだから、なんか今回の話ではなんかすごく僕らが一番学んだことは、まあそうね、なんかそういう残っていくやつってその実際の売れ行きとかその、うん、まあ例えば喜ぶ欲しいと思ってる人たちとか、まあ、実際にこう大量の本を眺めてみて考えてみた時とかから思ったことですかね。あとはまあちょっと手前味噌的なやつになりますけど、その翻訳でどうやっていくっていうのだと、あの出版社じゃないとこで、あの英語なら海外とか英語圏だとセルフパブリッシングみたいなのが結構盛んで、うん、そのなんかあんちゃんたちがどんどん勝手に本を書いて自分のところで売っちゃう。そうですよね、うん、ガムロードとは言わないけど、まあ、簡単なサイトで決済できるようにしてしまってすぐ買えるっていうような状況があって、その出版社じゃないとこでその技術の情報とかが出てくるっていう状況が、まあ、今あると。でそういう本の中でもあの紹介したいものとか、それこそやっぱこれから学ぶ人には伝えたいような話とかトピックとかってのはあって、そういうのはちょっとやりたいなと思っていて、立ち出版会っていうところですね。なるほどユニックスプロセスっていうのをやって、それは元あの元は個人、テッシーが個人で出したやつなので、出版社とかじゃないから、うん、あの本人と、まあ、いろんな人に協力してもらってっていうのを本人に言って、これ翻訳したいから版権俺が買うみたいな感じで、じゃあ売ってって僕が買って、いわゆる出版会を売ってもらう、エージェント通すとかそういう世界では全然じゃない枠組みでやって、まあおかげさまでなんか好評いただいているので、なんかそういうのもあるの、そういうなんか動きっていうのもあるのかなと思います。あとは個人的な感覚でやっぱり和田さんも言ってましたけど、その結構言うとあれですけど、ピアソンとかアリソン・ウェスレーとかの本はあんまり最近変わらなくなってきたっていうのも状況としてはあるかなって、うん、割とそのペアソンのラインナップってなんかドーンってくるんですよね。だからドメイン特化言語全部みたいな感じのやつが多いんですけど、なんか最近ほらそれこそオライリーのとかもそうですし、まあ、まあ、象徴的なデータベースとか不活とか、うん、プラグマティックブックシェルフの本とかそうなんですけど、こうトピック絞ってそんな250ページとか200ページとかそのぐらいの、ね、あの分量でポンポンとこう、しかも途中の状態で出していくというようなプロセスが結構何ていうか盛んになってきてるから、まあ、その辺で何ていうかな、その現在進行形で現象を読むみたいな読み方も増えてるなっていう、うんのがなんかこう総括してみた今後とかこれからとかに向けての、まあ、僕らの展望ですかね、うん、学び方も変わったし、うん、あと技術書翻訳技術書の需要のされ方も変わったし、さらに、まあ、だから変わって、ね、うん、変わったし、まあ、変わっていくっていうちょうど そういう時期のこれはなんかそういう出来事だったのさ、うん、という面も、まあ、まあ否めない、うん、あります。だからまあやっぱりどっちみちっていうか、その全部を翻訳っていうのに期待することはまあ別にピアソンに限らず全般的にそこは難しくなっていくんじゃないかなと思うので、うん、まあ、みんな英語頑張る、英語頑張ろうね、英語頑張りましょう、英語頑張ってる人がそうか英語は読みたいやつとかって待ってても出てこないっていうのが、うん、そのやつ待ってても出てこないっていうのは一つ傾向としてはあるかなとは思いますね、うん、その読みたけも読みに行くみたいな、うん、感じで、なんか積んでたら日本語訳出ましたっていうのはまだ幸せな状態で、それすらなくなんじゃないかなっていうのが、なんかゆるっと考えるとそういうイメージですね。あとまあね、書き方とかも変わってきたから、うん、どんどん新しいコンテンツが出ていくといいですね。期待できないならじゃあ書くかみたいなのとかが出てくるというかな。はい、やらかしてしまいましたが、だいたい時間の時間まで、なんか言いたいことある人あ、あの、まあ、本当に、あ、すみません、本当に、入ってます、大丈夫です、本当にいい本で、でも絶版になってしまった本って、まあ、まあ、どうしても出てしまうと思うんですけど、そういう時に、まあ、翻訳者の人なり、まあ、誰かが版権を買い取って出版してもいいみたいな話が、ちょっとそんな話もあったんですけど、そういう動きっていうのは実際には起こりにくいんでしょうか。今回の件ですか。今回の件では、まあ、だいぶ知ってて教えてください。はい、
ピアソンの話だとまだ、そこまで行っていなくて、その絶版になりますっていうので、大手出版社っていうんですかね、が、どの本を、引き受けるかみたいなのを、まあ、入札みたいなものが行われて、でそこから漏れる本っていうのはつまり絶版になるわけだから、そこからがどっちかっていうとその個人の戦いっていうか、それをなんとかして復活させるみたいな感じになってて、突破の時に復刊ドットコムっていうサイトがあって、あ、で、いわゆる復刊投票みたいなのをするサイトがあって、うん、でそれがきっかけになって、絶版になったものから返ってきた本っていうのは何冊かあるのは知られていて、その意味だとその ある程度の影響力はあるっぽいっていうのはなんとなく観測されたところで、突破の例えばデルファイの本、なんかいい本があったらしいんですけど、僕はデルファイ詳しくないからなんですけど、は何冊かはいわゆる読み手の投票によって復活してきてるし、 OSE も実はあれは読み手の声によって、だからなんていうか あまりメジャーじゃない出版社から不思議な形で出版されるんですけど、でも、絶版書が戻ってきたことには変わりはないっていう感じですね。思ってるより、思ってるよりっていうのはそのユーザーですね、読み手の声は大事だと思いますし、ピアソンのものに関しても多分届けるチャンスとか余地はあるので、例えば、ここまで戻ってきますっていうのが分かるなら知りたいですよね。そしたらそこから漏れてる本に対して、うん、俺たちがどんだけ思い入れがあって、どれだけ潜在的に読み手がいるんだっていうのを働きかけるきっかけにもなるわけですが、まだ、そこまで至ってないっていうか、手がけた人がじゃあ俺がやるみたいなところまでまだ状況はそこまで進んでない、完全にまだ そこまでプロセスが進んでないっていう感じですかね。はい、すみません。で、復刊ドットコムだと結構出版社頼みみたいなところになっちゃうと思うんですけど、例えば本当に日本で共感してくれる人がいたら、なんかカンパ集めたりとか、そういうのも僕もやりたいなって思うんですけど、やっぱそれくらいお金集めてもそんな簡単には実現しないような。役所は権利回りですかね、やっぱり一番難しい。権利が難しいやつもあるから、なんか、ね、大変そうな印象、ちょっと印象の話になっちゃうんですけど、権利が大変そうな印象がありますね。ややハードルは、だから日本語の絶版書を復活させるよりはハードルは高い、うん、かなり高いというところがあります。ありがとうございます。はい。今のに乗っかかって、つまりは翻訳書を個人でもしやりたいとかって言っちゃう場合とかって、もうそのご近所さんが読者から見てるとこよりもすごく多い感じなんですね。その権利回りっていうのは誰と誰と誰に話をして委託得てみたいな。そんな専門じゃなくて、その個人で案件買うときにちょっと勉強したぐらいなんですけど、まあその、現地の人じゃなくて翻訳だと、そのまあ、元の出版社だと、そのエージェント、関係のエージェントっていうのがあって、でそこでいろいろやり取りしたりっていうのがあるので、なんか大変そうですよね。まあ、大体その、別に技術に限らず、翻訳、書籍の翻訳っていうのスキームがあるので、まあ、そこに対して、例えば個人とかどう入っていくとかっていう話になっちゃうんじゃないかなっていうのが、僕がちょっと専学ながら勉強した結果です。召集官もちろんそれは、ここ翻訳技術だと言っても、翻訳書はねすごいちゃんと長それなりの召集官がこうちゃんと確立されておりますから、はい、はい、大変そうですよ。わかりました、ありがとうございます。出版社 の 窓口がなくなって、ちょっとピアスさんが今ちょっとどういう状況になっているか知らないんですけれども、はい、基本的に翻訳出版の場合、出版社がエージェントを通してですけれども、契約書は直接ピアソンの本体と、まあ、ピアソンの場合だとおそらく、まあ、子会社なんで、そのまま、ストレートにもらってたことも、ピアソンさんで窓口が今後どうなるかという情報を、まあそうですね、はい、持っていれば、エージェントが入っての翻訳書というよりもピアソンのやつをピアソン桐原がやってただけなので、比較的シンプルで、ピアソンの誰に問い合わせればいいかということを、もし何か
ムーブメントを動かすとしたら、あの共有していればあのいいんだと思います。そうですね、なるほどなるほど。あのピアソン、これは割とあのいろんな出版社から持ってきてる感じじゃないんで、うん、比較的シンプルな、うん、ね、動こうと思えば動ける感じではないかと。あ、なるほど、はい、失礼します。ありがとうございます。他何か、まあ、ありますか。あ、そうか、さっきのその案件周りの話でいうと、タスキプログラマーの話ですよね。タスキプログラマーに関しては、あれはあのご存知の方もしかしたらいるかもしれませんが、現象に関しては、デジタル版が、プラグマティックブックシェルフからも出てるんですよ。で、でそれに関してプラグマティックブックシェルフの方が紙版も出さないのみたいな感じの問い合わせをしている人がいて、でそれに対する答えとしては、あの紙はピアソンが持っているのでうちからは出せません、プラグマティックブックシェルフから出せませんみたいな感じなんで、そのたまたま電子の英語版だけ出す権利を、プラグマティックブックシェルフの方がもらいましたみたいな感じになっているので、例えばだからこう日本語版出したいとかって言っても、やっぱりこうピアソンの方に話を通さないと、こうプラグマティックブックシェルフに話を通すか、デバッグバディに話を通すかっていうのはこう解決しないと。で多分こうピアソンになるともう本当に普通のガサの出版の翻訳の話になっちゃうので、まあ、それなりのアドバンス積んでみたいな話に、まあまあ普通はなるんじゃないのかなと。でただまあその本によっては個別の事情多分あると思うので、もしかしたらこう著者さんの方である程度翻訳の権利を持っている場合に関しては、まあ交渉の余地はあるのかなという感じだと把握しております。なるほど、ありがとうございます。便利情報です。あとは大丈夫ですかね。僕らが大丈夫じゃないか。この辺でですかね。ですかね、はい、そうですね、調査と、まあ、なんか結論出てるかどうかわからないんですけど、まあクリアしたと思うので、はい、今日長い長いような短いような時間ですけど、ちょっとグラッとしたようなお話ではありましたけれども、楽しんでいただけたらありがたいです。はい、僕らからは以上ですかね。はい、はい、ありがとうございました。